キチャンネル。ジョン。こんにちは。2023年プロ野球全チーム総括と来年へ向けての課題です。はい、はい、もうそこまでプラスして、そうです、やっぱり、はい、今年を反省して、うん、もうすぐ年も明けるんで、はい、来年に向けてこういうことをやっていかなきゃいけないっていうところで、うん、はい、ね、まず、はい、オープニングチームは、はい、千葉ロッテマリーンズです。おー、ね、今年2位、うん、まあまあ躍進だね。そうですね、うん、2位になるなんて誰も思ってなかったね、うん、まあ、そういったところではね、うん、まあ、結果チームの結果としてはよく頑張ったと思うけども、はい、全体の成績だけ見ると、うん、どれもパッとしない。チーム防御率、はい、3.40、うん、パリーグ5位です。あ、そうなんですか、防御率が、うん、5位だよ。へー、一番悪いのはちなみに楽天 3.52、はい、うん、先発防御率 3.43、はい、パリーグ4位、うん、リリーフ防御率 3.35、はい、パリーグ6位。へー、ピッチャー終わってます。ほんとそうですね、やばいでしょこれ。防御率だけ見てた だから点めっちゃ取られてんだよ。2位のチームって感じはしないですね。全然全然、うん、これだけ見てたら、はい、基本塁打、うん、101本、うん、まあ、ここはパリーグ1位に、うん、同率3位、はい、だからまあ平均的だね、うん、球場狭い側に、はい、でフォアボールが397、これは2番目に少ない、はい、だから無駄なランナー出してないし、ホームランも平均的にしか打たれてないけど、うん、点がめっちゃ取られてるっていう、はい、ヒット打たれてるってことですか。だからもう、うん、被安打1194は5位だからめっちゃ打たれてる、結構、ね、うん、で失点524だからね、はい、ここがワースト2。へで完投4、完封3、うん、完封1だ。クオリティスタート 49.654 位、うん、援護率 3.583 位。でもこれもそんなオリックスが 3.59 だから、うん、そんな変わんないからね。そうですね、だから援護とかも結構してくれてるのに全く抑えられてた、はい、でちなみに打率2割3分9厘パリーグ4位。あ、ここも上位じゃないんだ、うん、でホームラン100本、はい、4位タイ、うん、OPS665 4位、はい、得点圏打率2割3分6厘5位、うん、すごくね、これで2位だからね、はい、投打揃って上位の分野がないですね、全くない、うん、でエラーの数72、4位タイ、うん、で多いね、うん、唯一代打成功率2割4分6厘が、うん、パリーグに、うーん、バント成功率8割7分2厘1、うん、2打数1162、うん、盗塁成功率7割8分5厘はパリーグ1。おー、だからもうこのね、今年の勝ち方は、はい、やっぱ相手のミスをついてしっかり得点に結びつけるっていう、はい、であとは負けるとき大敗するんだけども、うん、勝つときに多分接戦で勝つっていう。あと終盤になったら、うん、はい、ノーアウトでランナー出たら和田出てきて、うん、盗塁して、うん、バントして内野ゴロで1点みたいなね、うん、その接戦の点の取り方っていうところはね、まあ良かったなっていうところもあるし、うん、まあ、個人で見ていくとやっぱポランコのね、はい、ホームラン王、ね、でチーム打点も75打点でパリーグポランコが1位、うん、チームの中でポランコの2割4分2厘が一番打率いいんだよ、はい、あ、そうなんですか、うん、規定打席到達してる中で、それはなかなか厳しいよね、うん、だってやっぱりこう、まあ、本当にちょっと失礼になっちゃいますけど、なかなかこう代表選手って出てこない、全く出てこないじゃないですか、佐々木朗希投手以外ね、うんうんうん、だから藤岡とかもね2割7分7厘、友杉2割5分4厘で、まあ、ここのねショートガチャの2人が、うん、まあ、そこそこ頑張ったっていうところもあるけども、はい、中村翔吾が2割2分、うん、その代わり中村翔吾112安打って打率2割2分なんだけど、うん、112安打はチームで一番ヒット打ってるんだよ。へー、これがまだダメなとこだよね。あ、そうなんだ。正直ね、どんなチームなんだよっていうね、はい、で荻野の怪我も痛かったしね、うん、で藤原も2割3分8厘も痛いし、角中の2割9分6厘頑張ってるからね、おじさんばは、はい、この前サヨナラ賞を取ってたけどね、はい、うんうん、高部がね、うん、1試合も出ず、はい、で山口も2割3分5厘ホームラン14本、ちょっと期待値からするとね、うん、低いよね。あと石川慎吾3割4分8厘ね、これトレードできて、うん、大正解っていうね、はい、で和田も2割6分5厘、ヒットもそこそこ打ったしね、うん、足っていうところでは、でもやっぱり多分
村なんて1割6分6厘だよ、身長より低いんだよ。で、打つ捕手っていう佐藤だって2割1分8厘、2割1分8厘って打つ捕手でもなんでもないからね、はい、正直。池田ライトも2割6分5厘、あれ池田レギュラーちゃうかって一瞬積極的にあるし思ったけども、まあ、つかめないっていうね、はい、安田も2割3分8厘、うん、ホームラン9本、打率低すぎっていうね、ほんとよく2位になったよっていうね。でピッチャーはね、まあ、あの小島10勝、種市10勝っていうね、まあ、10勝投手が2人出たっていうところも大きいし、あと最後やっぱ佐々木朗希が怪我してまたいなくなったのが痛かったな、ね、うん、あれがいたらもう楽々の2位だったけどね、はい、佐々木朗希がいたらね、怪我していなくなってから徐々にこう加工してきましたもんね、うん、そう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 、でまあリリーフでいうと、まあ、坂本ね51試合投げて、うん、左も頑張ったし、あとはまっすーもね58試合登板して36セーブ、うん、まあ、最後松井にね、はい、セーブ抜かれちゃったけどね、防御率もちょっと、もうちょっと抑えたよな、3.71、うん、2点台後半いったよね、沢村も34試合投げたけど 4.91、 防御率苦しいし、ペルドモが53試合 2.13 ね、うん、ペルドモ頑張ったなっていうね。で、あの新人王のところも出てきたけど中森がね、はい、13試合登板して、うん、これ来季以降もね楽しみだっていうね、はい、横山も38試合投げて勢いあるんだけど防御率 5.26 っていうね、うん、まあ、ストレート勝負になるからもうちょっと変化球のね磨きかけていかないと、はい、あのアジちゃんでも見たけど変化球が緩いんだよね全部、うんうん、で結局もう最後なんか力勝負でストレートみたいなって考えた時にチームとしてはよく頑張ったけどなかなか苦しい、個人の成績っていうところがなかなか、だからもっとこうね上げていかないと、うん、でしかもよ現状何が全く苦しいかというと、ポランコ、ペルドモ、あのこの絶対抜けちゃいけない2人が、はい、保留者名簿から外されまして、はい、今あの再就職先を探し中です彼らは、はい、だからより高く買ってくれるところを探してんだろうね、うん、代理人とともに、はい、だからもちろんロッテにね帰ってくる可能性もあるし、うん、蓋開けてみたら違う球団で行ってる可能性ありますね、もう外国人の2軍になってるからロッテが、はい、デスパイでも頑張ってのに、うん、ホークス行って、はい、でロッテも入ってた、はい、いやデスパはチーム愛あるから出ていいから、いや絶対出ていいから、外国人選手チーム愛あるやつなんていないから、うん、それ結果的にいっぱいお金くれてそれ自分の条件飲んでくれてるから好きなだけだからっていうまあ条件がいいところに行きますよね、いや外国人なんてそうだよ、だ、ね、愛なんてね、もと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 だってアメリカのメジャーリーグがこうガンガン回るんだから、はい、ね、うん、だからポランコもフェルトも、うんいなくなったら終わっちゃうよ、どうすんだから日本人選手頑張るしかないですよ、で、うん、安田選手とか山口選手とか思うやん、うん、これはまだこっからが、はい、新情報で、うん、まあ、こう発信されてるとこもあるけども、うん、来季、はい、中村翔吾がサードに来るらしくて、はい、で藤岡がセカンド、うん、でショートを友杉と茶谷で行きよう、うん、そしたら、うん、ファースト安田どこ行きますかっていう、 DH もうポランコおらんって言ってるのもんや、でファースト、はい、山口とか、うん、もうそしたら井上とかもういらんやん、そうですね、うん、で外野が、うん、まだ大きいのが頑張るでしょ、はい、おっさんで、で藤原選手とかやっぱ頑張ってほしいですね、1割戦だからね、はい、もっと頑張らないと、うん、で高部が復活するのかどうか、うん、あと岡宏美いるからね、はい、で山口ちょっとじゃ外野に回すかもわかんないけど、うん、いやーきついねその打線ですね、でキャッチャーがまた松川とか、うん、田村とか佐藤、はい、全員2割を使うたらいいか、うん、いや松川もっと成長しなきゃいけないというところもあるけども、うん、いやなかなかきついね、そうですね、これはだ個々のそのベースをもうグッと上げないといけない、いやだいぶ上げないといけないからね、うん、個々のベースを、 そうなった時に、うん、中村翔吾もう来年32歳、であとは藤岡来年31歳、うん、だからここら辺がもう完全に結果残せてなきゃいけないのよ、うん、こう30前後ぐらいが安定的な成績をという、うん、それがまだね、うん、さらに成長してって言われてるってきついよ、うん、そうですね、うん、活躍して当たり前っていう人がそんなにいないですね、そうだね、だから今年の成績見てても本当になんで2位になったんやろっていうぐらいのまあその種市と大島が10勝したのは本当大きかった、はい、ここはね、うん、だって下見たらソフトバンクは多分有原だけだし、うん、10勝が楽天多分10勝いないし、いないですね、っていうところで、うん、まあ、その10勝を2人が達成できたっていうところも、うん、多分2位の要因でもあるし、で、まあ、リリーフの防御率悪いんだけども、ペルドモ、増田、そして坂本でね、この西村ね、はい、日本ハムから移籍してた、うん、西村のこの大活躍で、うん、防御率が 1.25 だからね、44試合登板で4勝0敗、はい、この西村の存在も大きかったね、うん、だから西村、坂本、でペルドモ、増田っていうところが、でもそのマリーンズの場合は
こうさっきどこもそうだけど2試合投げたら休むから、はい、その2試合投げて休む時に違うやつ出てくるやん、うん、でそいつらを打たねえやん。だからチーム全体の防御率が悪くなる。あ、だから今のプロ野球のリリーフの防御率って昔で言うとあの小林雅也とか6試合連続セーブあって、うん、6試合連続だよ、はい、だから火水木金土日、まあ、チームが6連勝してるっていうのもあるけども、はい、毎日出てきてセーブ取ってる、うん、っていうのになったら、うん、その方程式しか出てこないじゃん、はい、阪神だと JFK みたいな、うん、そしたらリリーフの防御率グッと下がるわけよ、はい、決まったやつしか投げないから、うん、でもで負けてる時だけいろんな選手が投げるじゃん、うん、でも今のプロ野球っていうのは勝ってる時もあのリリーフ そのマネージメントするから勝ってるけども守護神出てこなかったりとか休ませますもんね、うん、勝ってるけどリリーフエース出てこなかったりするから、うん、でそこで新しく出てきたやつがそれは普通に言ってもその常に投げてる方程式よりは能力下がるわけじゃん、うん、でもそいつらが抑えてくれたらいいけどそいつらがやらかしちゃうでプラス本職のやつらがやらかしちゃうと、うん、一気に防御率悪くなるから、はい、そういったところもあるけども、ね、西村、はい、坂本とトレードできた2人、うん、で、ペルドモで増田っていうところはリーグでね頑張ったかなっていうところもあるけども、うん、もうちょっと安定的に投げてほしかったでメルセデスもね4勝8敗やからね、うん、まあ援護とかなかったっていうところと、うん、あの6イニングぐらいで変わるから長いイニング投げないからね、はい、であとはこのねあの鈴木翔太中村この両差はもうちょっと頑張ってほしいよね、はい、もうちょっとね、うん、全体的にはあと沢田か沢田も頑張ったね。あ、そうですね、うん、リリーフねだからリリーフはねあの移籍した組が結構頑張った ね、うん、でもロッテのダメなところは、はい、ここ4年ぐらい、うん、あの勝利の方程式2年連続同じ選手って増田しかいないんだよ。それありますね、うん、佐々木千葉がよからかよかったけどいなくなって、うん、ね国吉よかったけどいなくなって、うんはい、でそんなんばっかりだからそこら辺は構築していかなきゃいけないと来年石川は、まあ、今年もいなかったけど多分来年もいないんだよね、はい、方はね、うん、やっぱ佐々木朗希がやっぱ1年間通して投げてくれないと、うん、きついよな。今年も15試合登板で7勝4敗防御率 1.78 だからね、うん、防御率やっぱさすがにいいですけどね、うん、投げないとね。この前の、ね、新人の時に山下俊平太の方がいいからね、はい、9勝3敗だからね、うん、そういったところではやっぱ1年間ね投げてほしいなっていうところもあるけども、うん、やっぱ全体的に、はい、今年はすごいよくやったと思う2位は、はい、この成績だけ見ていけば、はい、ね、うん、で相手のミスをついていくしかもそれをねミスをついても得点しきれないって意味ないから、うん、そこでしっかり得点しきったあとはねこの盗塁の成功率とかね犠打の成功率、うん、これ構造を利かして確実に1点を取っていく野球っていうのはうまかったと思うの、うん、私なんかこう吉井さんが新監督になって、うん、なんかこう面白い采配するなというかあリリーフでこんな作るんだとか、まあうん、いやそれはもう先発がいないからで、はい、先発の頭数がいないからあの仕方ないって言ってた。いや先発沢村とおおそうなんだみたいな、うん、でも1イニングしか投げないから、はい、だからもうああいうのやってること自体きついよね、まあ、そうかチームがきついってことになっちゃうのか。そういないからね、うん、いたらやんないから、はい、とかそういったところもなんか戦力のちょっと薄さっていうのもあるし、うん、まあ、結構硬い野球するなっていうところもあったんで、うん、まあ、だから硬い野球しないと一気にトントントンで点取れないっていうところがね、うん、あの硬い野球の1点ずつっていうところにつながってるから、うん、まあ、もうちょっと采配しなくても吉井さんがゆっくり見てても勝てるような試合になってくると、はい、もうちょっと強くなると思うから、うん、全体的にはもうだいぶ個々の能力アップしないと、はい、これより上に行くのはなかなか難しいと思うからそこら辺は、まあ、ルーキーも含めて若い選手たちがどんだけ成長するか、あとは外国人問題、はい、これを、ね、契約できるかどうかで、うん、本当下手したら来年再開もありえるっていうね、はい、可能性もあるからね、うん、誰もいなくなると、はい、そういったところでは、まあ、まだね今後の進捗情報には、うん、それを見ていく必要があるかなと思いますけども、はい、ね、うん、まあまあこのね個々の能力チーム成績を見た時に、うん、まあ、この2位はね今年よくなかったかなと思うんで、うん、はい、来年は吉井さんがあんまり苦労しないでゆっくり見とくだけでコーチの人たちがゆっくり見とくだけで勝てるような試合が増えるともうちょっと上に行くと思います。はい、おまけです。はい、ロッテ、うん、いろんなファンの人とのイベントもあって、はい、ね、里崎ライブ、うん、声を拾ってきて、はい、それいいじゃんって思ったのが一つあるんだよ。それいいじゃん、うん、ファンの人の声を受ける、はい、DeNA の外と契約しようっていう、あれだ、ファンの人じゃないわ、 e ベースボールで、はい、そのロッテの選手と、うん、その話してて、うん、プロスピの、うん、でなったんだ、はい、来年石川もゲームの中から見なくなるし、はい、ポランコとかもいなくなるかもしれないし、うん、これゲーム内ステータスめっちゃ弱くなるぞって言ってたら、うん、外取っていきましょう、広角アーティストだからって言ったゲーム上、はい、お、外いいねって言って、うん、ロッテどう外 DeNA の安く、うん、
確かにポランコいなくなっちゃうんだったら、でファーストもさ、うん、おらんやん。うまいっすからね彼、うん、ゴールデングラブ賞を争ってましたから、はい、前の年、うんうん、だから外ロッテよくない、ワンチャン。だから自由契約で決まってないのか、うん、決まってない。だから、ね、5000万とか8000万とかでもいいから、うん、俺外ロッテいいんちゃうかっていう。そうですね、うん、でもそこでめっちゃ活躍したらまた他球団行っちゃうんですよね、みんなね。まあまあそれでももういいやもう、うん、とりあえずいいです、うん、はい、ということでね、おまけの話です。シーズン総括、そして来季への展望というところで、今日は中日ドラゴンズ、はい、はい、まあ、今年もね、うん、いろんな問題が起きましたけども、はい、まあ、結果は最下位というところで、うん、まあ、今年1年の、まあでもね、今年1年のね、まず即座の反省はね、はい、簡単なのよ、はい、アキーノ、カリステ、アルモンテ、ビシェード、このはい、4人の外国人選手のアギエ大不発、うん、はい、誰もね活躍しなかったですよ、ね、ドラゴンズファンの皆さんは、はい、あの侍ジャパンに唯一黒星をつけた中日、うん、あのアキーノが、はい、バンテリンドームでレフトスタンドにホームラン打って、うん、湧いたあの瞬間、ほらアキーノって思ったんですよ、はい、今年はちょっといけるかもっていうね、そしたら全然、はい、全然アルモンテえいたみたいな、はい、でカリステは終盤ね、はい、ちょっと出てきたっていうところもあるけども、はい、いやこれはきついね、うん、まあそうですね。で4人も10敗やろ、はい、小笠原、うん、高橋宏と柳、うん、そして涌井、うん、全員10敗以上してる、ね、僕率2点台、ね、ありえないですよね。それはもう保留するで、はい、契約も。いやそりゃそうですよ、だって自分も抑えてるんだもん、うん、ね、俺らのせいちゃうやんな、うん、っていう中でよ、はい、ね、まあ、チームで言うと、ね、チーム打率2割3分4厘、うん、ね、はい、セリーグワースト、うん、打点370、セリーグワースト、しかもよ、5位が広島なんだよ、はい、中日370点じゃん、うん、5位の広島476点だから、5位と6位で100点違うんで、はい、100点っていくんよ、うん、ほぼもう1試合に1点違いますからね、1位の阪神と160点違うの、160点でもう1点以上違うからね、うん、1試合でホームラン71本、これ最下位、はい、でもよ阪神も84本やからそんな変わらへんねん。本当だ、だからそのバンテリンだからホームランが出ないから負けてるのは結構言い訳やな、うん、はい、だって阪神も84本だから、まあ、13本、この13本を多いと捉えるのか、この差を少ないと捉えるのかは、まあそれ人それぞれだけど、はい、そんな変わんないね、うん、そうですね、正直ね。じゃあどうすんのやっちって俺はいつも言ってる、うん、バンテリー広いんやからツーベースを多くして、うん、そして勝っていこうと、はい、中日5位です、うん、186個、ツーベースも少ない、はい、球場広いの、うん、で1位の DeNA と44個差がある。へえ、 DeNA なんてね、横浜スタジアム狭いのに、はい、まあ、狭いから偏食になるっていうのもあるけども、うん、まあ、2ベース増やしていってるっていうね、うんうん、阪神が179個で5位だって、はい、思わへん、そうなんだ、優勝2ベース少ないじゃん、はい、なんか多そうなイメージあるのにな。でも阪神は3ベースが34個と1位なの、ダントツ。それは大きい、だから、はい、2ベースが少ないんじゃない、はい、サードまで行っちゃうから少なくなっちゃってるだけ。そういうことか、うん、ここマジックがあるんだよ、はい、でも中日は、うん、あの19個でまあ、2位なんだけど、うん、でも18、18が3位にいるから、うん、まあ、ほぼほぼ平均、はい、真ん中ぐらい、うん、広いっていうところで、出塁率が2割8分5厘と唯一の2割台やね、出塁率、打てないしフォアボールも選べてないんだよ、はい、だからそこもちゃんとやんなきゃいけないよ ね、 うね、うんうん、OPS も610もダントツ最下位、うん、得点圏打率2割2分9厘、うん、ダントツ最下位、はい、フォアボール324ダントツ最下位、だって5位が広島の374だから50個違うんだよ、5位とだよ、そんな選べてないってことですか、うん、うん、5位と50個違うんだよ、はい、で1位の阪神が529個だから1位の阪神と200個違うんだよ、200個多すぎるやろ、だから200人ランナーを阪神は多く出てるし、うん、5位の広島でさえ中日より50人多く試合塁出てんだよ、うん、そりゃそうですね、きついよね、うん、それはあのヒットが200個違うのと同じぐらい、そうそうそう、打点も100個減るよね、うん、はい、でそうなってきた時に得点も390で、うん、はい、ダントツ最下位だろ、うん、400点台ですら
広島が493で5位なの、うん、400点台広島しかいないの、はい、あと全部500点オーバーなの、うん、で中日390点なの、わ広島と100点違うんだよ、うん、阪神と140点違う、145点違うの、うん、1試合平均1点違うんですよ。これだと、まあ、今まだ投手成績見てないじゃないですか、うん、投手成績がどうであれ勝てないよ、勝てない、それはもう勝てへん、さすがに、うん、ね、フォアボールも選べてないから、はい、で、盗塁、はい、ね、うん、成功率5割9分、うん、で盗塁数も36個、うん、阪神が倍、うん、だからもう成功率も低いし、で盗塁数も少ない、で犠打の数も92と一番少ないのよ、うん、で犠打成功率も8割1分4厘と5位なの、うん、塁に出る回数も少ないけど盗塁も失敗が多いってことですよね、うん、塁にも出れないけし盗塁も失敗が多いし、うん、バントはしないし、うん、しても成功率が低い、うん、で犠牲フライも22個と5位と、うん、だから3塁いて犠飛もあんまり打てない、うん、で代打成功率が1割7分3厘で、セリーグ最下位、うん、だから代打で出ていく選手も打てない、うん、でエラーが78個と、セリーグ4位、うん、きついな今言った中でいいところがないですもんね。打撃成績はいいところをちょっと探す方が難しい、うん、じゃあピッチャー行く、はい、ピッチャーあるかもしれない、ね、ピッチャーでもちょっと今あれですよ、うん、今もうだって中日ファンの人が止めようかどうか迷ってると思う、はい、いやでもまだ投手成績があるから、そうそう投手成績がある、はい、投手成績、うん、防御率 3.08、うん、これはセリーグ2位、うん、先発防御率 3.12、 こちらもセリーグ2位、おで救援防御率 3.02、 こちらも2位、おだから要は中日の投手成績は阪神に次いで2位なの、すごい、阪神が全部1位だから、ね、うん、だからめちゃくちゃ頑張ってんのよ、いいですね、うん、で、基本塁打76、これも一番少ない、だ要はバンテリンドームでホームランは打てないかもしれないけど、うん、ホームランも打たれてない、そうですね、これがもし狭くなったら、うん、ホームランは打てるかもしれないけど、うん、打たれる数も増えるから、うん、こうなった時に打たれる数の方が増えちゃうと、はい、負けちゃうからね、なんかメリットデメリットでウィンウィンな感じですか、ね、そうそうそうなのよ、うん、その代わり、はい、フォアボール四死球428、うん、ダントツ1位です、あそんな多いんだ、400個以上ドラゴンズだけ、うん、で阪神が299個で1位なのね、うん、だから阪神と130個違うの、うん、フォアボールの数は、うん、1試合1個多いんだよ、はい、だからランナーは出してないけど、うん、ランナーだこれももう分かるのよ気持ち、いや私もねこれなんかすごい分かります、もうあの点取ってくれないから先制点絶対やっちゃダメ、うん、もう絶対0点で抑えなきゃ、うん、ホームラン甘くいったら際どいとこ際どいとこ際どいとこ投げてフォアボール、はい、これね、うん、もうこれはもう完全にね、これはピッチャーが悪いっていうよりも、うん、打線が操作してると思う、自責点も441はセリーグで2位だし、うん、打率2割3分1厘もセリーグで2位、でクオリティスタート 55.24% も、うん、セリーグ2位、うん、援護率、はい、2.69、うん、ワースト1位です、うん、唯一の 2位台、2点台唯一の、うん、そのだってその上が 3.25 だから広島、うん、9.4、0.94 違うから、ほぼ1点違うからね、はい、ちょっときついよね、でもよ、うん、援護悪いよ、思うやん、うん、チーム全体で見ると、はい、これが単発で見るとよ、はい、岡林、いや、そう、あ、それね、はい、2割7分クリーン、うん、163安打、うん、すごい打ってます、うん、大島、はい、2割8分クリーン、うん、136安打、うん、1、2番、はい、躍動してます、いやめちゃくちゃいい1、2番ですよ、で、細川、はい、育成ドラフトできて、はい、2割5分3厘131安打ホームラン24本、うん、右で20本以上打ったの久しぶりだからね、はい、ドラゴンズ、うん、78打点、うん、今年覚醒ですよね、はい、打ってんのよ、うん、宇佐美、はい、途中から来て、うん、2割8分2厘58安打、うん、14でホームラン3本、サヨナラもね、うん、連夜で打ってたし、はい、見てこの成績、でもこんだけ結構3、4人安定してる成績残せてる人がいるチームって、うん、意外とないんですよね、ないよ、見て第1回目のロッテ、うん、2位やけど、はい、成績あんまり誰もパッとせんな、え、だって2割後半打ってる人ほぼいなかったですよね、だってあのチーム首位打者2割4分3厘のポランコだから、そうですよね、うん、これで点が入らへんねんで、はい、これなんでですか、
まずあのバントができてないよね。そうですね、うん、で走ってチャンス潰してるよね、うん、で三塁の時に犠牲ぐらい打ててないよね、はい、だから要は安打っていうのが なかった時にもう点を取る野球ができてないんだよ、うん、だから要はノーヒットで点を取る野球ができない、うん、ドラゴンズは。でも逆に言ったらロッテはノーヒットで点取るから、うん、阪神もそうじゃん、はい、近本がフォアボール選んで出ました、盗塁しました、うん、中野が進塁打でセカンドゴロ打ちました、はい、うん、森下犠牲フライ1点、うん、確かに、うん、だからでロッテだって、ね、はい、言ったけども、うん、誰かがフォアボール選びました、うん、ダイソー技出てきます、うん、盗塁します、はい、バントします、うん、内野ゴロ1点だから、うん、ギャンブルスタートで、うん、だから要はやっぱり上位に行くチームっていうのは、はい、ノーヒットでも1点取る術があると、うん、負けたの時にもしくは調子悪くても勝てるチャンスが生まれるね、うん、でも俺は1年間見てきてドラゴンズはノーヒットで点が取れる野球がない、だから結局 1,2 番出るけどクリーンナップが打たないと点取れないから、うんうん、石川とか細川が打った時で勝つ、でもそこが打てなかったら、はい、もう得点源はこの1番からこの5番までしかないんです、はい、大げさに言うと、うん、でそれが宇佐美も入ってきて下位打線がちょっと厚くなったり、でも宇佐美も、ね、クリーンナップ打ったりした時もあったから、うん、なるけども、この1番から5番までしかないから、うん、この岡林と大島がどんだけ連動するか、もしくはノーアウトで回ってくるか、うん、でそれによってクリーンナップが打てるかどうかがこのパッケージしかないんだよ、うん、だから得点機会が少ないのとその引き出しが少ない、だからこう下位打線の人たちも、まあ、せめてフォアボールをたくさん選ぶとか、とかそしてバントしっかりで、ね、ピッチャーも含めてバントしっかりやるとか、うん、はい、もしくはもう途中から劣勢になってダイソー出てきて盗塁で絡めて、うん、そのね、いやー出てきたみたいな、うん、イエーなーみたいな感じにしていって足で1点取るとかっていうところのその得点パターンの引き出しがなさすぎる、うん、その中で全体としての成績が低いから、うん、それはなかなか難しいよ。いやそりゃそうですよね、うん、だってフォアボールが阪神と200個違って、うん、でバントも少ないし成功率も低くて盗塁も成功率低いんですもんね、うん、だからこれ見たら打ってるやついっぱいいるわけじゃん、います、だからなんでこれでチーム成績あんななのってなるから、うん、なんでこの、ね、代表に行くような選手たちもいるわけじゃん、はい、ね、しかも24本でしょ、うん、細川ポランコとホームラン王と変わらへんからね、いやそパリーグのホームラン王がそのぐらいですからね、うん、ってなった時に、うん、もっとこっからの個々の能力を上げるのももちろん大事だけども、はい、うん、それってなかなか難しいやん、うん、明確にどれだけやったら上がるか分かんないから、はい、まあ、でもそこは目指さなきゃいけない、目指すのは当たり前だけども、もっと得点パターンの引き出しを作るために、うん、細かいところをちゃんとできる野球しないといけない、うん、でそれをするだけで順位が1個でも2個でも俺はすぐ上がるんちゃうかと思ってる、この戦力があれば、はい、だからもっと送りバントをピッチャーも含めてちゃんと練習して確実にできるようにすること、うん、はい、で足のスペシャリストをもっと育成するか、はい、それに合わせてもうドラフト終わっちゃったけど、うん、取ってくる、はい、トレードでも何でもいいから、うん、加藤とか俊たちはもう足のスペシャリストじゃないから、はい、早いよ、うん、早いけど別にいつでも盗塁してください、刺しますからみたいな感じになるから、はい、イエーな感じはないわけよ、うん、でこれがまあ田中美希也がどうなるのかなっていうところはあるけどもね、うん、足で言うと、はい、そのダイソー一発っていう選手が欲しいよね、うん、要はドラゴンズは代打成績もそうだったけど、うん、途中から行く選手の怖さゼロ、うん、もう本当に今年、うん、中田翔選手入りますよ。そうなのよ、うん、入ってきたじゃん、はい、これがまた、はい、バンザーイになるやん、うん、でもね、もう俺はもう客観的な判断だけど、うん、中田翔もう下り坂だよね、まあ、まあまあベテランではありますよね、こっから上がっていくってないじゃん、うんうんうん、正直ね、それみんなそうなるよ、うん、下りに入ってるわけじゃん、はい、ってなった時に広いバンテリンドームになりました、うんうん、どこまで打てるかは未知数だよね、まあ、分かんない、やってみないと分かんない、ね、うん、あとやっぱり怪我のリスクもあるから、うん、そう体調面コンディショニング面っていうところも含めて未知数だから、うん、いないよりいた方がいい、これはもう絶対、はい、うん、いないよりいた方がいいし、なかなかドラゴンズに入って戦力が上がる、うん、ね、打撃成績が上がることも期待できるけども、うん、過度な期待は禁物だね、うん、そんな小田方入ったホームラン30発で打点80いけるっしょはないよね、うん、正直、なるほど、そうですね、うん、ってなった時に次問題くるのが、うん、はい、中田ビシエド中地問題っていう、もうファーストしか守られへんで、はい、全員、うん、中田を出すってことはもうビシエドが代打ですかっていう、そうですね、 DH ないからな、ビシエド代打怖さないな、うん、正直ないか、でこの中田ビシエド中地がもし3人1軍にいたら、うん、はい、多分ドラゴンズ相当弱いと思う、それなんて言うならね、はい、他のポジションに
守備固め、うん、もしくは代打がいらないんだったらいいけども、うん、もし他のポジションのところに、うん、じゃあショートリュークとか出てましたと、うん、チャンスできて打てないから代打いきます、はい、じゃあ中地かビシエドが代打いきました、はい、でも守れないから次の守備要員いるから、うん、この1人に対して2人いるのよ、うん、その中で2人も代打専門がいるから、はい、でキャッチャーもいるでしょ、うん、ってなった時にどうする問題起きるから、そうか、代打で出てファーストしか守れないから、うん、またこう人がいるようになっちゃう、そうそうそう、1人に対して2人いるようになってくるから、うん、もちろんピッチャーに行く代打だけだったらいいけども、うん、組み合わせもピッチャー回ってくるから、じゃあここに野手入れてピッチャーをじゃあ3番に入れてとかもあるやん、うん、そういったところも守備がファーストしかできないやつが3人いると途中から行く選手たちのマネージメントが難しい、うん、だこの3人が1軍で連打が、俺はジャイアンツの時に、はい、中田、中地、マッチが全員1軍にいたら俺はジャイアンツ弱いって言ってたと一緒で、はい、ちょっとキャラかぶりすぎるから、うん、2人までだったらいいけど、うん、3人はいらないって考えた時に、うん、これどうするんだろうっていうね、はい、まあ、もちろん代打成績がドラゴンで低いから、うん、中地とか入れて代打成績、特に右の代打がいないから、はい、そこを厚めにしようっていうところは、うん、戦略としてはめっちゃいいことだと思うけども、うん、ここがどういう布陣でいくのかがねちょっと難しいっていうところと、はい、まだ二遊間も固まってないし、ね、そうですね、うん、今年ルーキーも2位3位で取ってますから、うん、で石川、うん、怪我しないで1年間持つんですよねっていうね、結局蓋を開けてみたら、うん、宇佐美のファーストが一番いいとかありえるからね、はい、そこら辺どうなのかっていう、うん、まあ、シーズン始まってみないとね、どういうメンバーで来るか分かんないけど、だから俺はそれでも打つ打たないとかよりも、うん、バンと、はい、あとフォアボール、うん、で盗塁、うん、ヒットでも1点取る戦略、うん、こういったところをもうちょっとしっかり練習して身につけることで、うん、一気に1個でも2個でも出るから、あれにすればいいんじゃないですか。今年阪神ってフォアボール査定に入れますって言って大きく打ち出したじゃないですか、うん、それやればいいんじゃないですか。あの査定に入れるっていうだけで、はい、フォアボール選べれるほど甘くないから、ね、でもそれすごい増えましたよね阪神、うん、フォアボール査定に入れますって言って、いやそれは増えたからクローズアップされるだけで、はい、そんなこと言ってるところいっぱいあるけども、はい、それで簡単に増えるんだったら、あ、そうなんですか。だってもうちょっとフォアボール選ぼうって言うけどもそんな簡単に選べないから、まあ、選べたら選ぼうとみんな思ってますもんね、うんうん、そもそも、はい、だからそこよ、選べるやつってそこそこ打ってないやつ選べないからね、はい、だって打てないってことはボール球振ってるってことだから、そういうことか、うん、でそれを見極めろってなった時に、うん、ストライクゾーンも見逃す可能性あるから、そうですね、うん、そうか、選球眼がいいからまあ打てるし、選球眼いいからフォアボールも選べるわけですね。そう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 。でそれがあんまりじゃあ積極的にいかないでもうちょっとゆっくりしようかなでいいけど、うん、打てない選手は積極的にいかないとどんどん打てなくなるから。そっか。であとは追い込まれても、うん、ね、近本中野とか追い込まれても反対方向。うん、だから岡林とか大島がフォアボールを減らすのは、はい、結構可能性は高いけども、うん、じゃあ細川とか鵜飼、うん、とか。うんが増やすのは、はい、なかなか難しいと思うよ。だからリュークとかが増やしていかなきゃいけないと思う。あ、なるほど。打てないんだからね、うん、だから増やさなきゃいけないのはリュークとか、はい、あとかは石川細川とかが、うん、際どいところをね、結構調子悪くなったら、うん、低めの変化球ブルンブルン振り出すから、はい、だからそこを見逃せるように。でもそれって簡単じゃないからね、うん、まあ、そりゃそうですよ、言うのは簡単なんですよね、うん、フォアボール増やしたらって、フォアボール増やして200個そんな簡単に増えないからね。200って200本ヒット違うってことですからね、うん、だからやっぱそこをどうにかしてね、うん、まあ、難しいけどそれを習得していくとね、うん、中日の順位は1個でも2個でもすぐ上がると思うから、うん、能力上げるっていうのはもう俺はそこが大事なんちゃうかって思うね、うん、来季頑張ってほしいなねえ、うん、まあどうなるのかっていうところはね、はい、片子さんも一軍行くからね。そうですね、あ、うん、だからもう片子さんのせいなのかな、誰だったら。そうなのかな。みんなのせい、もしかれなかったらね、うん、総括&来慶の課題というところで、今日は日本ハムね、はい、今年は最下位っていうね、うん、ところでしたけども、はい、まあ、全体の成績を見てみると防御率は 3.08 で、パ・リーグ3位、うん、で先発防御率は 3.14 で3位、はい、でリリーフが 2.95 で、こちらは4位、うん、だからまあピッチャーはそこそこ頑張ったよね。そうです、悪くはないですね、うん、まあ、特段めっちゃいいわけでもないけど、うん、めっちゃ悪くないっていうね、はい、その中でやっぱり基本塁打が106本とやっぱエスコになって球場が狭くなったから、うん、まあ、そこら辺は飛躍的に伸びて、うん、パリーグ、ワーストに打たれるっていうことで、うん、でもフォアボールの数は352っていうところで、うん、パリーグの中で一番少ないから、まあ、無駄なランナーだから、まあここら辺はね、伊藤大海とか、うん、あと加藤とか、まあ、制球力がいいピッチャーが先発にいるっていうところで、まあ、フォアボールの数抑えられてるっていうところは無駄なランナーをね出さなくてもいいっていうね、うん、で完投も8で完封も4、はい、まあ、ここら辺は先発ピッチャーの
制球の良さっていうところはかなり引いて出るからと、はい、まあ、その中で被安打2割4分3厘はワースト2位、うん、で、クオリティスタート率 51% は3位、うん、で援護率が 3.59 っていうところで、まあ、2位、お、まあ、投手成績だけ見てると、はい、まあ、最下位になるようなチームじゃないね。そうですね、うん、まあ、真ん中ぐらいっていうね、うん、で、チーム打率、はい、2割3分1厘はパ・リーグワースト、うん、で打点443はパ・リーグワースト2位、でホームラン100本は4位タイ、うん、で安打数1082本はワースト、はい、だ打ててないね。そうですね、こうやって見るともう課題がだって感じですね。で OPS641 はワースト2位、うん、長打率3割4分4厘もワースト2位、得点圏打率2割5分3厘こちらは3位、うん、なんだけども得点圏出す機会が1056と、まず機会少ない、あ、チャンスが作れてないってことですか、うん、そもそも、うん、だから得点圏打率が2割5分3厘とセリーグ3位なのに、うん、得点圏安打数は267本とセリーグ4位、うん、で得点圏出す機会はワーストだから、はい、チャンスになったらまあそこそこ打ててるけど機会自体が少ない、うん、でフォアボール407個、で得点464はワースト2位、で盗塁75個、パ・リーグ3位なんだけども、うん、盗塁成功率が6割5厘とワースト1位、あー少ないんだ。でバントの数84個はオリックスに次いで2番目に少ない、うん、でも自打成功率は8割5分7厘とパ・リーグ2位だから、うん、まあ、きっちり成功はしてるっていうね、はい、で犠牲フライ25本が少ない、代打、うん、成功率2割1分6厘で、パ・リーグ4位、うん、でエラー82個がパ・リーグ1位だから、おー、ワーストなんだ、うん、だからここら辺だね、うん、だから盗塁も起投数は2番目に多いのよ、でも成功率が6割5厘と圧倒的に少なくて、うん、楽天は1つ440で一番多いのね、うん、でも成功率7割2分9厘と、2番目に高い、はい、でも日本ハムは動いてんだけど成功率低いっていうところで、うん、だから無駄にランナーアウトになってるね。でもバントとかの成功率は高いから、うん、小技は結構しっかりよくできてるっていうところもあるし、はい、だからこの成績見てみると打撃は万波とか言うけども、うん、絶対的に打撃成績低いね。そうですね、うん、打率も低いし、うん、まあ、本塁打の数は100本打ってるけども打点というところではまあやっぱ得点に絡んでない、うん、得点圏の打率はそこそこいいんだけど得点圏自体が少ない、うん、やっぱエラー、はい、だこれまあ、今年の日本ハムの1年間見てきて思うのがここの能力の高さは面白い伸びしろあるなっていうところはあるんだけども、はい、結局はミス多い、うん、それは記録に残るエラーもあるし記録に残らないエラーもあるし、であとは走塁ミスね、はい、なんでそこ走るみたいな、うん、だからもうホーム完全セーフなのにバッターランナーが無駄にセカンド狙っちゃってアウトになったりとか、うん、あの本塁でホーム完全セーフなのにファーストランナーが無駄に三塁狙って楽勝で挟まれてアウトになるとか、うん、だからそういうなんか無駄にアウトになってチャンスを自ら潰していくっていうところが得点圏の少なさとあとは得点の少なさにもつながってるしミスでエラーするっていうところが無駄な失点が多いっていうところは、まあ、もったいない野球してるなっていう、だからもうちょっと考えて選手たちは動いていかないと、一生懸命やってるのは分かるけどもやみくもに走ってるとか雑だね野球がね、そういったところはもうちょっと改善の余地があるかなっていうね、うん、こうやってピッチャーの成績野手の成績見るともうめちゃくちゃ悪いとかじゃないじゃないですか、うん、いいところもあったりとかなので、なんか日本ハムってすごい接戦負けてるイメージなんですよね。 だからそれミスだとするからね、だからそういうところってことですよね、うん、結局ね接戦勝ちきれないという、うんうん、でその結局エラーが多いから、うん、あの失点と自責点の差が大きいのよ。62点っていうね、はい、失点とやっぱエラーが多いチームっていうのはやっぱ失点と自責点の差が大きくなっていくから、はい、だからピッチャーは抑えてるように見えるのよ、うん、結局自責点は防御率に反映されるけど、うん、失点は反映されないから、うん、結局でエラーは自責点にならないから、はい、そういったところで失点はしてるけども結局はその自責点に反映されないっていうところが、うん、防御率はいいんだけどねっていうところで、うん、まあ、
隠されてるところでもあるんだよね。そっか、防御率いいけど実は失点はミスとか絡んでしてるってことなんですね。そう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 、そういったところで、うん、まあ、無駄な失点が負けにつながってるっていうところは、まあ、データの中にはまあ、見ていけば出てくるよね。そうですね。で、援護率とかもいいんだけど得点圏チャンスがそもそも少ないっていうね。チャンス作ればそこそこ打ってるんですよね。そう、チャンス作れば打つけどもチャンス作れてないからね。だからそういったところは、まあ、もうちょっとそういう無駄なランナーがアウトになっていくことでチャンスが減っていくっていうところもね、まあ、少なからずあるんじゃないのかなっていうところではね、そういったところはカバーしていかなきゃいけないなっていうね。だから個々の成績で見たとしても、うん、はい、やっぱ10勝投手が1人もいないから。そうですね。だから1回目でロッテやったけども、うん、全部パッとせんやけどな成績みたいな、うん、でもその中でも10勝投手は2人でいて、はい、抑えの増田は34セーブ上げてるっていうところで考えても、うん、まあ、今年加藤ね、はい、高之防御率 2.87 でも7勝9敗だし、うん、噂もね、はい、2.96 で9勝9敗、うん、伊藤博美も 3.46 で7勝10敗っていうところで、まあ、2桁に届かないっていうところはね、うん、まあ、きつかったのかなと。まあ、鈴木もね6勝4敗いい形のね出だしはスタートしたけどもね、うん、ちょっと終盤なかなか先発じゃなくなったっていうところもあるんでね、勝ち星を増やせなかったっていう、24試合登板で12先発っていうねところはあるけども、あとはまあね、あの池田、はい、まあ、51試合登板 2.86、うん、田中誠貴ね、はい、移籍してきてしっかり結果を残したっていうところではね、うん、大きな存在になって、まあ、25セーブで、あとはまあリリーフは、まあ、河野流星ね、はい、50試合登板で防御率 1.70 っていうところでは非常に頑張ったし、まあ、宮西もね、はい、31試合登板で 2.66 と、この左の2人が頑張れたっていうところも大きいし、でそこに池田が入ってきて、北山、まあ、北山も先発もね11試合先発して高クオリティスタートで6勝5敗っていうところでは、はい、まあまあ先発転向した中では非常に頑張れたかなっていうところもあるし、まあ、来季に向けてはこの根本ね、はい、アジちゃんでも良かったけども、うん、あの今年3勝1敗 2.88、うん、まあね、ちょっと体力面がまだ弱さがあるのかなっていうところがあるんで、うん、まあ、しっかり体力向上させて1年間どこまでローテーションを守れるかっていうところも、まあ、大事になってくるかなっていうね、うん、であとは金村がね、はい、まあ、ちょっとコンディション不良もあって1年間でいうと4試合登板に終わったかなっていう、 でもその4つが全部クオリティスタートしっかりできてるっていうところでは、うん、まあ、1年間ねしっかり投げれれば面白い存在になるかなっていうね、うん、でもあと矢沢がね、まあ、今後どうなっていくのかっていうところは個人的な楽しみはあるけども、うん、であと勝もねもうそろそろ来年が3年目になるんで出てきてほしいなっていうところもあるけども、うん、2軍で2勝5敗防御率 5.15 はちょっと物足りないかなっていうね、うん、でまあ上原もね4勝7敗だったけど防御率 2.75 と試合も作っていい形のピッチングしてたから、はい、来季に向けては結構期待値も大きいっていうね、うん、でまあ新しい外国人選手も、はい、取ってきてっていうところでマーフィーね、うん、196センチ159キロだからね、はい、うん、まあ、正直どんな球投げたのかは俺はまだ見てないから分かんないけども、まあ、今季は 3A で6勝4敗6セーブ防御率 6.35、まあ、この成績だけ見ると球は速いけど多分制球がばらつくね、うん、だからここの制球がばらつかないでしっかり投げれるかどうかっていうところが、まあ、ポイントになるのかなっていうね。あとはまあ右投げっていうところでクイックがねどこまでできるか、日本野球ではねあの非常に大きな問題になってくるから、そのクイックがねどこまでできるか、日本野球にフィットするかっていうのやってみないと分かんないですもんね。まあ、クイックができないと走られるからね、うん、ここが問題なんだよね、はい、クイックができるかどうかで、あとはまあその制球面っていうところはまあキャンプオープンセットね、うん、それまあ見ていく必要性はあるかなっていうね。だから投手陣見てもまあいい形になるんだけども、まあ、結局2桁勝ててない、うん、ね、で防御率はいいけどもっていうところはまあミスの失点もね、うん、まあ、あるのかなっていうね。でも加藤投手残ってよかったですね。そうだね、うん、だから結局いい契約できたんだろうね、はい、その FA の中でね、うん、その中でね、だからそういったところでは最近 FA 取ると結構一時よりもさらに年俸高騰してるから、はい、野球界はもうインフレやなそうですね、どんどんじゃんじゃんインフレ、うん、でそこでうまくいってメジャー行けたらな、うん、10倍になるからな、はい、大きいよな。で、まあ、野手の方はだから軍事ね、はい、よかったよね、うん、中日から来てね2割5分4厘あのトレード両方ともね、そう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 、他チームで活躍して、うん、でもまあ野手転向やろな多分このままでいけばね、うん、ポジションで言えば。でも結局ここもガチッとね、その外野も
ね、万波が2割6分5厘、ホームラン25本ね、はい、ここはいい活躍、守備もね、ゴールデングラブ賞も取ったし、の中でやっぱ松本の2割7分6厘はちょっと寂しかったね。そうですね、期待値から言うとね、うん、で、まあ内野がほぼほぼ決まってないからね、うん、加藤豪介も新人とはいえね、メジャー経験ある中で2割1分はね、ちょっと期待値からすると低いしね、出てきた時、あ、やりそうだと思いましたけどね。で、上川畑も2割1分6厘とね、はい、伸び悩みもあるし、で清宮がサードになって2割4分4厘っていうところもあるけども、エラーがね、13個ちょっと多すぎるよね、うん、正直ね。で、私の期待は奈良間くんですよ。奈良間くん後半から出てきて良かったですよね、うん、2割4分3厘ね、はい、だからここら辺の二遊間がパシッと決まってないからね、うん、だからここら辺もなかなか絶対出てんので言ったら松本、万波、まあ、最後はね、清宮、はい、サードでずっと出てたけども、うんうん、確かにがっちりレギュラーって少ないですね。で、まあ、野村も終盤ね、まあ、ファーストで出て、うん、まあ、2割3分6厘、ホームラン13本で、外国人も不発したからね、うん、なかなか野手は苦しかったよね。で、キャッチャーもマルチネス、ね、伏見、ね、うん、っていうところで、でもまたこの古川取ったのにまた上部から新藤君取って、これはもうちょっと大学関係者怒るパターンだね。あ、そうですか。大学関係者はで古川もドラフト3位ぐらいで取ってるから、はい、でそんで同じ大学から同じポジション行くって、うん、どっちか絶対補欠なんだよ。そうですね。でも大学関係者からするとどっちもレギュラーになってほしいんだよ。確かに。でこれは外野とかだとポジションいっぱいあるから別にいいし、うんうん、内野とかでもコンバートあるから、うん、でもコンバートあるって言ってもショートでめっちゃ有名なやつ取ったのに、その2年後にショート同じ大学からショートめっちゃ有名なやつ取ったらどっちかショートで出るんだよね。じゃあでも大学関係者からするとどっちもがプロ野球界で席巻してほしいわけじゃん、うん、ってなった時に、特にキャッチャーとかポジション1個しかないのに、うん、あのドラフト上位で取って、その2年後ドラフト上位で取るってちょっと関係者からすると怒るパターン。そうですね、大学関係者からすると、うん、だからそこら辺は、まあ、どうなんだろうね、コンバートも含めてあるのかなっていうところはあるけども、うん、はい、情報によると上部大学の関係者はかなり戸惑ってるっていう。へー、同じチームから取られたっていう、うんうん、でもやっぱ全体的にはね、個々の能力をさらに上げて、うん、外国人がパシッとはまればねもっと良くなるけど、まあ、マルチネスがね2割4分6厘、ホームラン15本で中日に行った時と比べたらね、うん、レギュラーとして でしっかり活躍してたっていうところもあるけども、はい、まあ、マルチネスがどこ守るんだ問題もあるからね、うん、キャッチャーなのか、あとはもうやっぱコロコロ変わりすぎだからメンバーがね、うん、3人ぐらいとか4人ぐらいで回したりもするからね、はい、そういったところはもうそろそろマルチポジションもいいけども、うん、ね、腰据えたポジショニングは必要かなっていうね、うん、誰出すとか出さないとかはそれはもういろいろ回ってね、これ書くっていうのがなかなかいないから回るのは仕方ないとしても、うん、センターもね、江越が行くかと見せかけても結局1割8分じゃな、うん、一発の長打力を当たったらすごいけどっていう安定感がないっていうところと、まあ、来年ぐらいだったら磯畑が出てくるのかな、でも足が速いっちても2割2分8厘じゃきついしな、まあ、2割6、7分は打ってほしいっていうところもあるし、まあ、そこら辺も含めてどうなるのかだけど、まあ、個々の選手見てるといい選手たちもいっぱいいるから、そこら辺がもうちょっと野球をちゃんとミス少なくして、で走塁とかも無駄な走塁しない、もうちょっと考えてここは行くべきなのか行くべきじゃないのかとかね、あと盗塁成功率も低いから何でもかんでもバンバン走るわけじゃなくて、まあ、ここアウトになっても走ってアウトになってもいいか、ここは走るべきやなっていうところもあるけども、それにしてもちょっと成功率低すぎるから、うん、そこら辺はもうちょっと考えて、走れなかったらストップするとか、はい、っていうところも選手候補は考えなきゃいけないし、だからあんまりトリッキーすぎると、うん、それで全部失敗していくとどんどんチャンスがついえていくから、そういったところが得点圏打数が少ないところでもあるから、はい、そういったところはもうちょっと野球をうまくすると個々の選手たちの能力は高いし、うん、いい成績を見せてるし、はい、まだまだ若い選手が多いから、うん、ここから成長していく過程っていうのは、うん、ピッチャーも野手もかなり大きな期待。そうですね、成長率がものすごく楽しみなチームだなっていう感じはね、そうそうそう、ありますよね。左腕王国になる可能性あるからね、左だったら矢沢、加藤ね、うん、上原で宮西、川野で、まあ、堀もね出てきてほしいし、うん、上田、この根本ね、はい、根本遥投手ね、で新人でもはい、左ね、あの細野くんね、うん、取ってるから、いや細野くんも楽しみだな。左腕王国にね、サチアムいますしね、はい、ああそうそう、山崎サチアムね、そうそう、山崎サチアムいたから、でも結構投手陣めっちゃ熱くなりますね。でも今言ったやつらでパシッと頑張れてんの加藤、高だけだから、だからそこら辺が
バシッと全体的に成長していったら非常に左腕王国として DeNA に次ぐぐらいの期待値があるピッチャーが続くから、まあ、そこら辺がまあどこまで補えるかがね、上沢がいなくなるからね、うん、そこら辺のピースをしっかり補うのと、このマーフィーね、新外国人投手がどれぐらいになるかっていうところは大きなところもあるから、だからまあまだ発展途上だからね、もうちょっと野球をうまくして戦えれば、まあ面白い存在に、台風の目にね、来年はなる可能性もあるんで、いや、なんか新戦力というか田中正義投手とか、なんか川野投手とかも良くなったりとかで、なんかピッチャー陣すっごい楽しみです来年、うん、ここら辺がね、まだ賞味1年だけだから、うん、来季しっかり同じように活躍できるかどうか、そのね、活躍2年目のジンクスあるからね。そうですね、そうそう、2年連続して活躍するって結構難しいですもんね、うん、だからそこら辺うまくはまればっていうところはあるけども、はい、まあ、面白いところはあるんでね、楽しみです、うん、ここら辺のね、選手たちがもうちょっと野球をうまくできればね、うん、あの勝ち星がついてくれると思うんで、まあ、そこら辺が課題だと思います、はい、チーム総括、そして来季への課題というところで、はい、今日は38年ぶりに日本一になった阪神タイガースということで、もう課題ないやろ、あんのか、探すか。そうですね、うん、いやもう、いいとこしかないんじゃないですか、ないですよ、ピッチャーも野手も、まあ、チーム成績でいうと今年、はい、チーム打率2割4分7厘はセリーグ2、うん、打点534セリーグ1位、うん、ホームラン84はセリーグ5位、あ、5位なんだ、で安打数1180本はセリーグ3位、うん、でも34本のスリーベース、はい、セリーグ1位、大きいですね、で OPS674 はセリーグ2位、うん、得点圏打率2割7分はセリーグ2位、うん、しかし得点圏打数1236はセリーグ1位、うん、だから要は得点圏のチャンスが多い、うん、チャンスめっちゃ作ってるんだ、うん、その中で得点圏安打が334、うん、唯一の300安打以上は阪神1位で、フォアボールね、529、はい、ダントツ1位、うん、2位のヤクルトの470から59個、へ、約60個違うから2位と、はい、最下位ドラゴンズとは200個違うから、ね、200個だよ、ヒット200分ですよ、うん、デッドボール57、うん、1位、はい、でも DeNA も56で2位だから、うーん、あの1位2位は僅差だね、はい、で盗塁成功率7割3分1厘はセリーグ2位、うん、でも盗塁数79個はセリーグ1位、犠打、うん、106個セリーグ2位、成功率8割4分1厘はセリーグ2位、うん、だからまあしっかりバントも、だから犠打結構対応してるよね、はい、その中でまあ成功率も高いっていう、うん、で犠牲フライ47、ダントツ1位、うん、だランナー3塁になってもその犠牲フライでしっかり点を取るっていうね、うん、はい、でも代打成功率が1割7分9厘でセリーグ5位、だから代打陣がちょっと薄い、うん、エラー84、1位、うん、だからここはね、まあ、もうちょっと改善していかなきゃいけないとこかなっていうね、うん、ところもあるけども、まあ、犠牲フライの47個も多いから、やっぱ点ヒット打たなくても点を取る野球ができてるところが強いよね、うんうん、そうですね、うん、だから近本フォアボール、ね、うん、盗塁して中野が進塁打、うん、で木下犠牲フライみたいなね、防御率 2.66、うん、唯一の2点台1位、先発 2.79、唯一の2点台1位、うん、リリーフ 2.39、唯一の2点台1位、わお、全部2点台すごい、平均的にで、被安打1105本は一番打たれてない、うん、基本塁打88本も、2番目に少ない、でフォアボール299個は唯一の200個台だからね、うん、でデッドボール42個は一番当ててない、うん、だから与えられるのに当ててない、わもっと当てた方がいいで、でもコントロールいいってことですよね、いやだからわざとコントロールいいからわざと当てれるよ、いやなかなか今の時代しないんじゃないですか、わざとはね、いやそしたら当てられるのが減るかもしれないからね、そうですね、うん、抑止力、うん、前も言ったけどね、はい、失点424はダントツ1、へー、その次少ないのが中日の498だから、うん、74点少ないからね、はい、失点が自責点も381と唯一の300点だ、うん、だからエラーしてる割に自責点になってないね、じゃあそんなにあれなのかな、そのエラーが失点に絡んでないかもわかんない、うん、そこら辺がね、はい、だからそういったところもエラー数が多いけども、うん、しっかり優勝できたっていうところはだから投手陣が踏ん張ったかもしれない、うん、チームがエラーしてもね、そうですね、うん、そういったところではエラーが多い割に自責点と失点の差が少ないっていうところ、ね、ずるずるずるっていうことがあんまりないんでしょうね、被打率2割2分7厘は1位、うん、クオリティスタート率 59.44% も1位、うん、援護率 3.89 が2位、うん、もう圧倒的やな、いやもう悪いとこないですよねえ、うん、
そんな中でも DeNA とは13勝12敗で接戦っていうね。へー、危なかったね。 DeNA だけに相性、 DeNA がクライマックス負けてくれて嬉しかったよな。うん、相性問題で言うとね、個人の成績見たら、はい、なんとチーム首位打者大山、あ、そうなんだ、2割8分8人4本本当だ。でチームホームランは佐藤、打点も佐藤、うん、で安打が中野で盗塁近本っていうね、うん、ところで、いやでもこの辺のがっちりレギュラーがちゃんと成績残してるっていうのがやっぱり大きいですね。歴代目もね、最初小畑かどうか分かんなかったところ2割6分7厘ね、うん、で佐藤輝もまあ悩かいながらね、うん、2軍にもしたり、はい、でもまあここまでの成績がね、うん、立派だと思うし、うん、ね、何気に小畑も2割8分2厘打ってるからね、はい、何気に、うん、ね、で中野が2割8分5厘、うん、森下2割3分7厘ホームラン吉10本打って、近本2割8分5厘、ノイジー2割4分、ね、だからまあみんな2割後半をちゃんと残してるんですね、うん、しっかり明確にね、うん、頑張る。あと小野寺ね、うん、3割4分7厘、小野寺どうすんだろうね、使いたいよな。森下おるしね、うん、だからもういいんちゃう、森下レフト、センター近本、ライト小野寺でいいんちゃう、もう外国人いないやろ、ノイジーベンチやろ、小野寺使いたいよな。でもその中で新外国人、うん、レイズから、はい、ゲラ投手28歳、最速163キロ、内野手から転向したらしくて二刀流やりたかったみたいって最初は。でノイジー、ミエセス、ビーズリーが残留、うん、だからビーズリーはまあ先発だよね、うん、だからこのゲラがリリーフで、ノイジーとミエセスはもう代打、うん、贅沢やなお前、外国人代打。そうですね、いやでも阪神はもともとの選手もそうですけど、なんか新たなスターが結構生まれましたよね今年、うん、でもね補強なしだからね。いや本当それですよ、補強したのはあのノイジーと森下だけだからね、うん、ルーキーと一人外国人、しかもノイジーもね補強したけど2割4分で9本だから、うん、そんな別にそこまでね、うん、体制に影響したわけじゃないよね。投手陣でいうと、はい、新人王 MVP を取ったね、うん、村上、はい、ねえ、よかったな、彗星のごとく出てきて、うん、はい、本当申し訳ないことに最初誰ってなりましたもん、うん、村上春樹、あ、正気か防御率ね 1.75、うん、22試合登板10勝6敗、完璧だったね、完璧ですね。で、あとはね、なんて言っても大竹、はい、ね、21試合登板12勝10敗、うん、2.26、貯金10やで、はい、大竹1人で10やで、うん、で、ね、伊藤正史10勝5敗、はい、伊藤ももう日曜日投げたけどほぼ負けへんもんな、うん、めっちゃいいピッチングしてね、いやいや、めちゃくちゃ早い、ね、この3人が10勝ですもんね、うん、そうそうそう、うん、で、まあ、それに次ぐところで言うと西がね8勝5敗、はい、うん、青柳も何気に8勝6敗なんだね、うん、何気にね遅れましたけどね、防御率 4.57 はもうクソ死んでるけどな、うん、まあ、俺後輩だから青柳は、うん、で、まあ、佐伯も10勝いけたな、うん、ちょっと援護がなかっていいピッチングしてるのに勝ち星つかなかったところもあったもんな、防御率 1.82、はい、19試合8勝5敗、もう来季はもう確実に2桁いけるやろ、うん、でリリーフも、ね、左の岩佐田、うん、50試合登板 2.77、 ここら辺も便利にな、うん、いろんなところで使えたっていう安心感もあったし、で桐敷がね、はい、1.79、 27試合ね、うん、でそっからの便利屋鍛冶屋ね、はい、鍛冶屋ね、鍛冶屋存在でかいよな、でかい、ちょっと表現悪いけど本当便利屋、ベンチとしたらありがたかったよな、はい、どこでも使える。でその中で石井ね、44試合 1.3、はい、大きいですね、方程式入ってきてね、島本投手ですね、うん、左ね、うん、だから島本なんてこう負けがついてから一人前になったからね、うん、負けたことない、もうそれは素晴らしいよ、うん、素晴らしいけども、負けてる試合にずっと投げてるやつ負け絶対つかないからね、はい、だからやっぱ負けがつくようになってから一流だね、うん、そういったところでは島本もね、この桐敷、この2人でワンポイント狙ったりね、1イニング行ったり良かったし、で岩佐田もいるわ、で岩崎もいるから4人リリーフ左でかいよな、はい、それはマシンガン系統するよな、うん、で梶谷がいて、で来年門別くんが、うん、門別くん、先生推しの門別くん、門別、森木、うん、西純也も5勝2敗、ね、もうちょっとね、うん、今年いけるかなと思ったけど、来季ちょっと頑張ってほしいな、うん、であとバオも19試合登板だから 2.45 だからね、うん、そこら辺は自分の仕事はね、試合数少ないけどきちいしたなっていうね、うん、ハマチがね、今年ね、ちょっとね、うん、まあ、コンディション不良もあったと思うけども、なかなかっていうところもあったし、で湯浅ね、はい、まあ、ここ怪我もあったからね、うん、最後日本シリーズは帰ってきたけどね、だここでまずハマチ、湯浅が復活してきたらえぐいな、うん、誰外すんや問題になるね、
そうですね。ゲラいる？ゲラいる問題あるよ。ゲラいる？ゲラずっとナローハかもしれないですね。はい、あ、及川投手もいますからね。うん、なかなか厳しいよな。うん、まあでも賞賛しかないな。おもんないな。穴がないですよね。来年の課題もないわ。うん、まあ強いて言ったらあります？いやないよな。だってまだな、今年調子悪かった。青柳とかが調子良くなってきたりね、湯浅浜市とかが調子良くなってきたら、誰かが調子悪くなっても変わるしな。だからやっぱ絶対怪我しちゃいけないやつがいなくならないことはね、うん、この感じで言ったら絶対いなくなっちゃダメなのが近本と中野やな。あ、そうですね。やっぱ近本も一回いなくなってから落ちたからな、うん、で一回阪神広島に抜かれて、うん、近本帰ってきたから大型連勝が始まったから、うん、これ近本と中野はいなくなっちゃダメだな。やっぱあの一番と大きいですね。あとはまだなんとかいけると思うね、うん、ちょっとぐらいいなくなっても、うん、でもやっぱ近本中野はちょっとここがいなくなったら大きな問題になるねっていうね。ピッチャーはもうピッチャーも万全じゃないですか。そうやな、うん、下村君もここに入ってくるんですかね。本当やな。そうだ、そうだ、そうだ。どこ行く、どこ行く。今見ていったら入るとこもなかなか難しいな。だって先発の普通に考えたら、うん、まあ、村上でしょ、うん、で今年だったら大竹でしょ、うん、で伊藤将司でしょ、で佐伯でしょ、うん、これはもう確定でしょ。青柳投手だから、青柳がここ入ってくる。その前にビーズリーとか、はい、西、うん、で青柳で、そこにもし門別とか来たら、うん、で森木、うん、西純也、10人で入れないですね。で、うん、下村もし前に来たら11人で、うん、いや下村くんは先発ではやっぱりでしょ、うん、いやでもこの今11番目だからね、はい、この前にいる5人抜けますかって話だから ね、いやもう贅沢ですね、うん、やばいっすよ、うん、でリリーフだってな、うん、もし湯浅でしょ、岩崎でしょ、うん、で桐敷でしょ、岩佐田でしょ、で石井でしょ、うん、梶谷でしょ、島本、及川とかもいるでしょ、うん、そうですね、でゲラでしょ、うん、もう大で浜地もそうですね、岡留め、うん、簡単じゃないな、これはちょっとルーキー2人本当にドラフトの時はおいおいとかって言ったけど、よくよく考えたらもう 今すぐ練習しておかないと。あなたたちの能力が高いとか低いじゃなくて壁が高すぎる。いや、出るところがないっていうね。はい、へえ。これでも本当過去最高に、うん、最短で阪神のドラ1選手がトレードに出した方がいい選手に挙げられるかもしれない。出るところがないからっていうね。最短で。いや、ちょっとこの投手陣もなんか強そうとしか思えないから、来年最近も強くなりすぎたら、はい、道頓堀危ないから、うん、あの道頓堀プール作ろう。プールね、もうプールで、うん、もう道頓堀っていう橋作って、はい、いくらでも飛び込んでくださいと、こっから、うん、でも下10メートルぐらいの飛び込みのもうプールみたいな感じで、はい、このプールから好きなだけ飛び込んでください、はい、でも順番に飛び込んでください、危ないからね。そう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 、18歳未満はプールにして、はい、20歳以上も先に一緒だったりする。阪神はもうあかん、課題ないわ。ないですね。まあ、強いて言うならば近本と中野が怪我したらやばいですよっていうね。そうですね、今の野手陣ってでもちょっとどっか抜けると脆いところがありそうな気がしますよね。キャッチャー2枚ね、うん、あー坂本、梅野の逆襲、梅野の逆襲どうなんだろうな、どうすんだろうな。開幕スタメンはもう坂本間違いないでしょうね。なあ、多分しゃあないですね。いや、株上げましたよ ね、これちょっと梅野がだ出だしやな、うん、出だしでもし坂本がパパーンって打ったら、うん、もう梅野控えやな、うん、これは。でまたあれ、あのジャイアンツの小林大城論争の梅野坂本論争になっちゃうの、どっちがいいみたいな。で勝ってたら言われないけど、うん、負け出したら梅野使えみたいな、はい、で俺がまた何か言ったら俺が巻き込まれんの。マジやめて、マジやめて、ほんとせっかくもう小林論争落ち着いてきたのにやっと、ねえ、まあでもなかったね、月ね、うん、まあやっぱ38年ぶりの日本一だからね、うん、それはないよね、強すぎてね。このキャンプオープン戦の楽しみ方は、うん、あのルーキーたちが、はい、あの入る場所あるかっていうのをちょっと見よう。そうですね。下村くん出てきてほしいよ。いやー厳しいぞ。いや、これ厳しい。なあ、本当に厳しい。下村がいいとか悪いとかじゃないから、はい、壁厚すぎるわな。厚すぎる。よくても出るとこがないっていうね。うん、まあ誰かがでもポロポロで怪我とかしちゃって、だから下村ねとか椎葉くんがガンガン行かなきゃいけなくなったらちょっと危ないかもしれない。逆に、ね、逆に、うん、いや、まあ、でも来年も弱いことなさそうじゃないですか。いや、それが分かんないのがプロ野球だから。
そうですね、いきなりヤクルトが5位になるなんて思わないからね。村上選手が打てなくなるなんて思わないからね。楽しみだね。ちょっと楽しみだね。プロ野球面白いですね。さあということで今日は2023年総括そして来季への課題というところで、はい、オリックスバファローズ、はい、リーグ3連覇でございます。いや3連覇、まあ、日本シリーズはね最後の最後ね、3勝3敗から負けてね、はい、日本一は逃しましたけども、うん、まあ、強かったですね。強かった。初めてマジックがね点灯して勝ったっていう ね、はい、3日点火じゃなくてね、はい、中島さん就任以来3連覇ですから ねまあでも今年ね、うん、もう圧倒的というところで、はい、ね、チーム防御率 2.73、うん、ね、1位、はい、先発防御率 2.611 位、救援防御率 2.93 は3位、うん、だからリリーフがちょっと危なかったんだね、はい、なんて言っても基本塁打73ダントツ少ない、はい、打たれてないんだ、うん、でフォアボールの数、うん、398と、うん、2番目に出してない、うん、でフォアボール出さない、はい、ね、被打率2割2分5厘は、2位、うん、でクオリティスタート率 53.15% は2位、うん、ね、で援護率 3.59 は2位、うん、っていうところでまあまあいい形だよね。いや、いいですね、うん、で打つ方も、はい、打率2割5分、1位、うん、ホームラン100球、1位、はい、ヒットの数1194、うん、1位、うん、全部で、ね、出塁率 3.11 は、3位、うん、OPS680 はダントツ1位、うん、得点圏打率2割6分7厘もダントツ1位、うん、フォアボールの数379個でワースト1位。だから阪神と真逆。そうなんだ。フォアボールだって阪神500何個あったじゃん。500以上ありました。だって阪神とも200弱違うからね、オリックスは。でもまあセ・リーグはね、はい、あのピッチャーの前敬遠されがちだから、うんうん、リーグ全体でフォアボールの数が増えるっていうところはね、はい、パ・リーグと比較するとあるんだけど、うんうん、379一番少ないんだ。そうなんだ。でもデッドボール63一番多い。めっちゃ当てられてる。めっちゃ当てられてる。誰かわかんないけど、うん、で盗塁成功率6割2分7厘は、5位、うん、あ、そんな良くないんだ。盗塁数52がワースト1位だ、うん、でも走る選手おらんしな。まあ、そうですね。そんなガンガンね、うん、バンドの数83もワースト1位だからバンドもしない、うん、で犠打成功率、8割3分4位、うん、利比25個も一番少ない、うん、で代打率2割2分6厘は3位、エラー数54個はダントツ一番少ない、うん、でダブルプレー106個も2番目に多い、うん、だからよ、うん、打ってはいるけども、はい、バントもしないから、うん、ダブルプレーも多い、はい、でランナー3塁で犠牲フライは打たない、うん、で盗塁はしないし、でフォアボールも選びません、うん、ね、うん、でも得点圏打率高いです、はい、1位です、うん、だから阪神とは真逆だね。そうですね。感じで言うとね、うん、その代わり得点圏打率高いから、うん、そう、こと細かい作戦せえへんで打って返すでっていう、うん、でそれがもう打てなかったら終わってたけど、はい、打てるっていうところが、ね、うん、強さの秘訣でもあるよね、うん、だから細かいところ見ると圧倒的に高い数字ばっかりじゃないんだよね。そうですね。で細かい野球をしない、うん、基本的には、はい、シンプルっていう、うん、でも打って返すっていう、でピッチャーしっかり抑えますみたいなね、はい、感じで、うん、ね、まあ、投手陣のね、うん、強さっていうのはしっかり出たかなっていうね、はい、まあ、ところで言うとなんて言ってもね、山本、うん、宮城、はい、山下俊平太、うん、負けへんからね、はい、山本 1.21 やで防御率、うん、23試合と16勝6敗、はい、ね、で宮城が 2.27、うん、22試合10勝4敗、宮城の 2.27 もすごいけど宮城より山本1点少ないから、はい、山下俊平太 1.61、うん、9勝3敗、山崎咲ちゃん 3.25、11勝5敗、うん、これが数字が悪く見えるような、なんか 3.25 がね、すごい良くないように見えちゃう。そんな悪くないのにね。6個貯金作ってますからね。で田島 3.09、6勝4敗、うん、ね、でなんて言っても東ね、途中から出てきて負けない男、はい、2.06、6勝、うん、これ完全に山下俊平太の穴埋めたような、はい、いなくなったところでね、リリーフがね、うん、宇田川 1.77、はい、46試合登板、4勝0敗、投げたら負けません。で、山崎総一郎 2.08、53試合登板、山田32試合 1.15、 これ左山田頑張ったよな、はい、左いない中な、うんうん、めちゃくちゃこれ大きかった、はい、小木田 2.19、 よかったですね。よかったな、途中もリリーフエースクラスだもんね、うん、本田博美28試合、本田博美はなんかあんまりパッとしなかったよね、うん、で阿部49試合 2.70、はい、ね、比嘉31試合 2.25、うん、
ね、山岡31試合、はい、山岡がね先発もしてさ、うん、山岡のリリーフも大きかったな、うん、結果的にはいい形でね、いい感じありましたね。で外に10試合1勝2敗、外なんか来年ね、はい、平野42試合 1.13、うん、ね、防御率はいいけどちょっとヒヤヒヤ感があるのは俺だけですかみたいなね数字だけ見たらめっちゃ完璧に抑えてるけどヒヤヒヤ感の俺だけですか。オリックスファンの皆さん、この間ファンの女性言ってましたよね、うん、信じるって、あのヒヤヒヤしてるって抑えるのがいいって言って、うんうん、あれこそ信じしますって言ってた平野と、はい、その女の人のファンの人、うん、ねえ、だからやっぱ投手陣えぐいよね、はい、うん、いやすごいな。で、あと野手はね、まあ、若月がね2割5分5厘ホームラン6本、ね、はい、頑張ったっていうところもあるし、うん、森はねライトを守りながら2割5分4厘ホームラン18本、うん、ベストナインが森でゴールデングラブ若月だったからね、はい、そんなチームもなかなかないよね。すごいですね、うん、で頓宮の3割7厘首位打者ね、そう、これファーストね、惜しかったですね、うん、これ吉田のね穴をね埋めたよね見事にね、うん、で、宗2割4分5厘宗がもうちょっと頑張ってほしいよな、うん、感じ的に言うとね、紅林2割7分5厘はここまでねホームラン8本、はい、我慢してね、うん、長嶋さんも使ってきた中でね、まあ、開幕スタメンはね野口に譲ったけどもね、はい、まあ、そこら辺もしっかり結果残したっていうところではすごかったしね、はい、で広岡もねオリックスに来て2割、まあ、成績だけ見るとパッとしないけど日本シリーズスタメン出てたからね、うん、そういった意味ではねヤクルト、巨人、そしてオリックスに来てね、はい、まあ、いい経験ね、はい、できてるし、でセ・リーグ2割4分4厘ね9本塁打先制手なのに出てきたけどね、うん、まあ、途中ちょっとバレたりしながら最後代打とかもなってきたけど、で、あとは義母、義母頑張ったよな、うん、2割7分9厘ね、で中が2割6分9厘、うん、佐々木チャンネル MVP だからね、中がね、いろんなポジション守りながら、茶の開幕スタメンね、育成から2割3分7厘 ね、ちょっと途中ね、息切れしたからっていうね、杉本2割4分2厘、ホームラン16本、うん、1年間そろそろもうちょっと頑張ってほしいよな、うん、だから途中でいなくなるからね、うん、でも打撃陣もね、いい形で、あの全員がね、ポジションポジションで頑張れたかなっていうところも、うん、あるけども、懸念材料あるんだよ。何材料ですか？懸念。シュウィンデル知ってる？シュウィンデル、ああシュウィンデル。知ってる？なんかちょっと懐かしい感じが。当初いた外国人どこ行ったんっていう。うん。シュウィンデル。はい。コットン。うん。ミックス。どこ行った？そうですね。もう記憶ある？プレーの記憶。まあ、あの最後のゴンザレスぐらいしかイメージないです外国人選手。僕はコットンは。ことあります。チェンジアップね、出だしのチェンジアップめっちゃいいやんと思ったけど幻だったな。簡単にスコスコまっすぐとかスコスコ打たれていって、あれ下手したら分からんよ、うん、癖で出てたら、ね、下手したらね、多分ゴンザレスもねワールドチャンピオンだったけどちょっと2割1分7厘はな寂しいよね、うん、そうですね、正直ね、まあ、その中で来季に向けて外国人補強ね、セデーニは残留、はい、ゴンザレスは来季見て、はい、コットンは右肘検査でもう帰国してて、ニックスは腰の検査で帰国してます、はい、でシュインデルはこのまま退団、もうそもそもおらへんやん日本にそうですね。でワゲスパックとゴンザレスが見て、外国人に頼らないで来たからね。いや結構もうここ数年そうじゃないですか。うん、これで外国人いたらやばかったよな。そうですね、もっと強いよね、うん、でも来年ね山本と山崎幸はいなくなるから、はい、その2人10勝消えるんですよ、うん、消えるけどもね、佐々木チャンネルは星の期待の若手ね、はい、まあ、曽谷が来年はローテーション回ってくれるようになってくるでしょう、はい、であと斎藤京介ね、はい、いいですね、これいいからね、うん、でそれから前くんもいいんでしょ。前くんほっとり、うん、この注目してください。あ、そうなんだ、はい、日高もいいんでしょ。いいっす、うん、でね、こう佐伯ね、はい、で支配下になるんですよね、うん、これ支配下になると思う、うん、うん、なる、うん、ね、なる、支配下になるんだもんね、はい、はい、うん、なんなかったらね、はい、大変なことするからね、いろんなことちょっと罰ゲームあるらしいんで、ね、支配下になんなかったら大変なことある、はい、で、ムクノキレイね、うん、いや、戻ってきますね、きっとね、うん、帰ってくるだろうから、うん、この選手たちがねこの2人の穴を全員で埋めていくと思うんだよ。オリックスはどんどんこう新星が出てくるイメージありますね、若いところから。そういったところではね、抜けるの大きいけど、うん、西川も入ってくるし、いや、打が増えるじゃないですか、それが、ね、西川選手大きいな、ね、うん、まあ、唯一の懸念はまだ発表されてないけども、はい、人的だね。そうですね、誰が抜けるのか、前くんとか抜けちゃったらどうする、前くん、日高、いやでもそこら辺プロテクトしすぎるともう上がね、うん、プロテクトできなくなるから、うん、ね、あと吉田康生ね、
そうですね、うん、オリックスに来て開花するかどうかだね、うん、勝負だね。吉田高専もパッと入れるかって言ったら入れないですからね。このね、年齢だとね。いやそう、下からの突き上げが強いチームだから。でも野手も強いよ。レフト西川、センター中川、ライト、杉本、うん、宗で、紅林で頓宮、うん、でキャッチャーが森と若月でしょ、うん、セカンドだけだな、うん、間違いなく野口でしょうね、うん、入ってくるかな。野口義母、義母、うん、で足立が高知県人だからね、はい、うん、でも茶野とかもね、うん、あと大高ね、大高怪我から、うん、復活もあるからね、うん、ここら辺もプロテクトしなきゃいけないから。そうです。どうなんだろうね。そうなんですよ。なんか私もずっと期待してる北くんとかもそろそろ出てきてほしいし。北プロテクトされなかったら、おえ。そうですね。どうなるんだろうね。ね、うん、まあそういった、ね、北がね、うん、まあそういったところでね。はい。だからオリックスはこのままの流れではいかない。うん、来年は確実に。そうですね。で若手がどこまで伸びてくるかが、うん、まあ4連覇に向かっては、うん、っていうところもあるし、小技しないから。はい。打たなかったら終わりだからね、はい、そこら辺どうなんだろうね。そうですね、だから俺阪神とは真逆だからね。フォアボールも少ないし、盗塁もしないし、うん、バントもしないし、成功率低いし、うん、犠牲フライも打たない、うん、けど1、はい、すごいね。オーダーも違うしね。そうですね、オーダーも違うし、うん、だから選手躍動だね、うん、すごい。いやでもやっぱ 来期こう抜ける人とかを見ると、阪神ってなんか来年ももう強そうだなって感じありましたけど、だそこら辺だね、うん、でもまあ西川入ってくるからね、まあ、ピッチャーは週1だけど野手ずっと出てるからね。そっか、まあ、まだちょっと未知数なところありますね。そうそうそう、あのその若手の、うん、だから若手の伸びしろをね、うん、このキャンプオープン戦と見ていくとね、うん、皆さん楽しいと思うんでね、はい、そこら辺は追っかけてみるとね、うん、どうかなっていうところもあるんで。いや楽しみだな、まあ、4連覇ね、はい、どうなんだろうね。これで4連覇したら本当すごいですよ。すごいよね、うん、あとは俺は佐伯君が、はい、やっぱ試合感になるかどうかだけを注目してるんでね、うん、いやもう里崎チャンネルめちゃくちゃ推してますからね、うん、でも知ってる？オリックス関係者里崎チャンネル見てる説あるから。いやあるね、あるトレードに出してあげた方がいい選手、うん、一人以外、はい、村西以外、うん、全員トレード出たから。え、あ、そうなんですか。うん、黒木ね、うん、近藤ね、あ、近藤、うん、吉田亮、吉田亮ね、あ、吉田亮、漆原、近藤、黒木って言ってて、うん、言って3ヶ月でトレードになったっていう、うんうん、吉田亮は戦力外で、はい、ロッテに、うん、あ、そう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 、でもこれ、オリックスの人が見てるか、それともまあ佐藤さんのもう視点がめちゃくちゃいい、うん、だからあのツイッターでは、うん、ね、そう X ではツイートされてるのが、はい、うん、オリックスのフロント佐々木チャンネル見てるな、かっこ笑いとか、うん、はい、里崎がすげえのか、そうもうオリックスが賢いのか、はい、って書いてる人、どっちかですよね、うん、うん、まあ、どっちにしろいいですよね、すごいですよね、うん、でもね、で、あとは漆原も西川の人的保障の可能性もあるからな、とかね、書いてる人もいたり、ね、いやこっからそう人的が誰になるのかがね、うん、DeNA の人も見てる説あったけど、はい、とうとうオリックスも見てる説あって、はい、70万人もいますからね、70万人もいるからね、はい、でもね、そうやってあのいらないから出すんじゃなくて、はい、使えるから出すんだから、ね、そう期待されてるからってことですよね。そうそうそう、だからそういった面ではね、うん、そのトレードにね、出た選手、移籍する選手もね、はい、頑張ってもらいたいと思うし、はい、まあ、オリックスはやっぱりね、阪神の違うところ、突き上げね、うん、突き上げ、若手の突き上げをね、うん、ちょっと楽しみに見ていきたいなっていうところもあるんでね、はい、まあ、4連覇するかどうかでね、うん、ね、楽しんで見ていきましょう。さあ、2023年の総括と来年の課題というところで、今日はヤクルトスワローズ、はい、ね、うん、5位です。5位、2連覇からの5位です、うん、ね、一瞬6位ありました。あれは一瞬ね一瞬、うん、ね、今年は57勝83敗、はい、なんと借金26と、はい、結構膨らみましたね、うん、っていうところで、うん、まあでもね、やっぱ前半村上のね、不調っていうところは大きかったけども、うん、でも不調と言いながらも、うん、ね、2割5分6厘31本本塁打84打点だから、うん、まあ、三冠王からのだからね、はい、若干見劣りするけども、うん、まあ、何にいたらホームラン王ですよ、全然すごい、はい、普通に普通にすごい、うん、だからまあこれはもう三冠王の宿命だ ね、 そうですね、求められてるのが多いからね、うん、これでも不調って言われちゃうんだけどもね、はい、うん、まあチーム打率2割3分9厘ワースト2位、はい、ホームラン123本は2位、うん、巨人に次いで、うん、で OPS677 は巨人に次いで2位、うん、で得点圏打率2割3分はワースト2位、うん、だから得点圏で打ててない全く、うん、でフォアボールの数が470個はセ・リーグ2位、うん、
でデッドボール50個もセリーグ2位、で盗塁が62個で、成功率7割5分6厘はセリーグ1位、バントの数115個はセリーグ1位、で成功率が8割3分9厘が、セリーグ3位なんで、もうちょっと上げたいかなっていうね、ところはあるですね。でギヒも34で1位だから、しっかりね3塁でもヒットを打たなくても点も取れてると、で代打、率2割3厘これはセリーグ4位なんだけど、でも川端がいるから、はい、だから川端以外が本当打ってないんだろう。そうですね、ここまで下げてるってことはね、はい、エラーの数が68個で2番目に少ない、ね、その代わりダブルプレーの数が112個で2番目に多い、やっぱチャンスをダブルプレーとかで潰してるのが結構多いのかもしれないね。そうですね、ホームラン打ってる割に得点圏打率も低いしね、いいところで1本打ててないんだろうね、はい。で続いて防御率、ピッチャー、3.66 ワースト1位、先発防御率 3.95 ワースト1位、3.95 もう4点いきかけてるからね、で、リリーフ防御率が5位、非本塁打143は、セリーグ1位、で、フォアボール342個は、3番目に少なくて、デッドボール63個は一番多い、めっちゃ出てる、それは、敬遠40個も一番多い、作戦してますね。で、失点が567でダントツ1位、で自責点516、だから51点失点と自責点の差があるから、エラーが68個、まあセ・リーグの中だったら2位だからめちゃくちゃ多いわけじゃないけど、結構エラーしたら失点ほんと絡んでるで。そうですね、だからエラーしたやつを踏ん張りきれてないピッチャーも、でそれがすぐ直結する。で、被打率が2割4分8厘で1位、一番打たれてる。で効率スタート率 45.45% は一番少ない、だからもう持たへん。で援護率 3.96 は一番多い、もう課題明白やな、先発やな。そうですね、はい、しかもあのミスを、ま、守りきれない、もうエラー直結で失点する、すぐもうそれ全部絡んじゃうっていう、だからまあ先発だけどやっぱ守備もやっぱりね、少ないんだけど直結するから、そうですね、そのタイムリーエラーとかが多いんやろうな、あとはやっぱりピッチャーが守りきれないっていうね、はい、そのエラーしても無失点で終われないっていうところが、まあここにあるんだけども、はい、ピッチャーね、まず本当そうですね、ピッチャー陣ですね、小川が10勝8敗 3.38、はい、だってもう終盤ピーターズ、サイスニード、ロドリゲス、外国人3人投げてたからな、はい。でまあ、外国人はね、あのピーターズが退団で、サイスリード、ロドリゲス、オスナ、サンタナが、はい、残留っていう、で、1人外国人取るんだよね、はい、ヤフーレでしたっけ、ヤフーレ投手、まあピッチャーね、先発にという、だからそこはピーターズの代わりなんだろうっていうところもあるけども、はい、まあ、石川もね、3.98、2勝5敗、まあ、いいピッチングしてても援護がないっていうね、石川の時はなぜかね、で新人の吉村、12試合登板4勝2敗4割4.33、ここちょっと期待はずやな、1年目としてはね、もうちょっとね、期待しましたね。でロドリゲス 4.09 1勝5敗、で高橋奎二20試合登板4勝9敗 4.60 防御率、一気に悪くなったな、本当ここがね、ね、でサイスリード 3.67 で7勝8敗、でまあ、ピーターズはいなくなったけども3.26勝5敗っていうところで、はい、やっぱ先発いなさすぎるな。そうですね、まあ、小川がなんか孤軍奮闘みたいなね、感じにちょっとベテランになってきますからね。でリリーフも石山50試合投げたけども防御率 4.40、で木澤が56試合で 2.72、で星が47試合で 3.38、田口が50試合で 1.86、すごい。で、山本42試合で 2.55、で大西が46試合で 3.60、で、小澤が29試合で 3.02、本野26試合で 3.70 だから、まあ、ちょっとリリーフ陣もね、清水とか田口とかはいいけど山本もいいか、ちょっと防御率上がりすぎてるなっていうところはあるけどね、はい、あと田口がねマクガフの穴を埋めたけども、本当田口の穴を埋めるやつがいなかったね、その前はね、前は、で山本がね古軍奮闘でも左左腕一人でね、はい、あのワンポイントもあり貝またぎもありね、っていうところもあるから、まあ貝またぎそんなにはしてないけど、で1イニングしっかり投げたり右左関係なくね、はい、結構あのロッテからね移籍してきて、まあ、今年で2年目だけども、はい、まあ頑張ったなっていうところもあるけども、ちょっと薄かったね左が、そうですね、ね、だからその中でやっぱ山崎幸也は欲しかったと思うんだよ、うん、やっぱ先発がいないっていうところ ね、うん、まさかの日本ハムっていうところでね、
だここら辺の先発がどこまで頑張れるかっていうところと、うんうん、はい、だからまあそこら辺を、うん、そのピッチャーの不安なところを、そのドラフト1位の西舘晃太ね、はい、専修大から、うん、あとはドラフト2位の豊田からね、はい、松本健吾、うん、ね、3位の石原明治大学から、はい、っていうところをこの上位 1,2,3 をピッチャーでね、うん、抑えてるっていうところはね、うん、ここでもうこの3人が頑張ってくれなきゃみたいな ね、 そうですね、っていうところはこのドラフトからね投手陣が苦しいっていうのは、うん、ちょっと見え隠れするけどね、はい、でもこの中で1人2人はこういい活躍をね、うん、していきながら既存のね今年頑張れなかった選手がどこまで頑張れるかっていうね、高橋奎二投手も復活してほしいですよね、うん、あのサイスリーでもやっぱ10勝はしてほしいよね、うん、正直ね、でその中でね、まあ、野手は、ね、WBC 行ってコンディション不良もあったかも分かんないけど、中村悠平2割2分6厘は寂しいよな、うん、で山田哲人2割3分1厘ホームラン14本40打点もちょっとまだ早いぜっていうね、うん、31歳なんてまだ中堅だから ね、 そうですね、ちょベテラン感あるから、うん、動けなくなってんのかな、下半身とかどうなんやろうね、うん、であとはねベストライムと長岡が2割2分7厘と、うん、あの打撃が急降下で、うん、竹岡とかもねショート出てたりしながら、はい、ちょっとあのもう一回サバイバルポジションになる可能性あるよね、はい、正直ね、うんうん、でオスナがね、はい、2割5分3厘23本塁打71打点、うん、で村上がね31本ホームラン84打点、うん、2割5分6厘、はい、で、塩見の怪我も痛いよな、結構いなかったもんな、3割1厘打ってるホームラン8本打ってるけど、うん、結構痛かったよね、はい、正直、うん、51試合しか出てないからね、3分の1しか試合出てないっていうのは痛かったし、うん、でサンタナね、サンタナ3割しっかり打ってホームラン18本、うん、ね、こちらはいい活躍っていうね、であとあの並木君頑張ったけどな、あ、そうですね、途中塩見をね、うん、穴埋めの2割4分2厘、はい、足めちゃくちゃ速いしね、うん、だからここら辺もうまくね盗塁15うまく絡んできたらまたいい感じになるし、青木がねさすがにもう全試合とかなかなか無理だと思うからね、うん、そういったところでは外野も1人2人いるからね、うん、その中でまあ浜田とか、はい、赤羽、うん、ね、赤羽かな、赤羽、うん、沢井ね、はい、うん、沢井蓮、うん、ロマン法ね、うんうん、これはでもちょっと怪我したんだよね、ね、うん、だからここら辺から早く復活を望むっていうねところもあるし、うん、あと内野は北村ね、やっぱ右がいないからね、内野はちょっと右投げ左打ちが多いからね、うん、そういったところではこう北村とかのこの北村沢井のこの2軍で大活躍のこのロマンの2人がめっちゃ成長してきてくれたらな、うん、結構面白い存在になるけども、うん、まあまだ去年来年すぐバシッと来るような感じはしないけど、うん、徐々に来てほしいけどね、現役ドラフトって誰でしたっけ、元気ドラフトも北村、ジャイアンツの北村選手、ね、そうか、右がいないってことなんだよ結局内野は、うん、右投げだけ竹岡長岡もそうだし、うん、宮本もそうだし、うん、もう右投げ左打ちばっかりだから特に内野はね、うん、そういったところではやっぱ右がね欲しい、だから三ツ俣とかも、はい、これドラゴンズから取ったと思うんだよね、うん、やっぱ右が内野いないっていうところでね、うん、内山とかがもう右の急先鋒だったからね、うん、正直だからそこら辺は若干薄めがあるなっていうねところでは、オスナサンタカナが残留してるからね、はい、でもそれ良かったですね、うん、そういう感じではやっぱ投手陣がね、うん、だからそのルーキー3人含めて、はい、どこまで頑張れるかっていうところが、うん、再構築がね、はい、ここからの王座奪還に向けては鍵を握るんじゃないのかな、来季登っていけそうですか、ん、来季いけそうですか、楽天と一緒の匂いするよ、あーちょっと脆い感じですか、ピッチャーが先発がね、うん、痛いからね、はい、正直だからそこら辺がハマればね、うん、まあ、楽天よりはピッチャーがまあサイスリードとかまだいるから、そうですね、そこら辺がバチッとハマれば面白いかなって、あとルーキーもね、うん、含めてあるけど、まだそこやっぱ先発におんぶに抱っこ感はあるけどね、そうですね、ちょっとそこがハマるかどうかですね、あとは塩見を含めてやっぱ元気でね、うん、行かなきゃいけないんで、その層が厚いわけじゃないから、うん、野手とかもやっぱ怪我していなくなると一気に戦力ダウンするから、うん、そういったところではコンディションを含めて1年間戦えるかどうかっていうのも、うん、野手は特に大事、そうです、ね、いる人たちはいいからね、いなくならないようにしなきゃいけない、うん、でも連覇した時から人ってそんな変わってないんですよね、変わってないけど結果が変わってるからね、でもマグ、ね、でもマグワクいなくなったら痛いよ、そっか、そこか、うん、結局は、うん、田口があの埋めれなかったしね、うん、強い時は後ろしっかりしてるからね、うん、ロマン・オンドレスバーネットとかね、マラカンというとかね、うん、だからまあ先発やな、 そうですね、そこが課題でどこまでね、うん、構築できるかが勝負だね、はいはいはい、さあ2023年の総括、そして来年の課題というところで今日は、はい、ソフトバンクホークス、はい、ねえ、いや俺優勝予想、
いや私も、まあ、まあ優勝層を、まあ、楽天にしましたよ、楽天ファンだから、うん、でもそもそもこう最初はやっぱりソフトバンクがダントツ1だと思ってました、うんうん、近藤補強して、はい、オスナ補強して、うん、でもその2人は見事な活躍だったね、うん、いい活躍でしたね、近藤もね、うん、2冠をなったし、はい、オスナもね守護神で1年間はね、うん、フルに活躍して、はい、しかも来季残留が決まって、はい、なのにギリギリ3位、うん、でもシーズン途中の12連敗かあれ言いたかったな、連敗そこまで来ましたっけ、うん、オスナにがサヨナラホームラン角中に打たれて、はい、であの実況の清水さんが、はい、サヨナラホームランソフトバンク12連敗って言ったら、はい、ホークスファンのファンにカチンときたんやろな、はい、あの炎上してた、でも事実ですよね、でなんでそんな力上げて負けたことを強調しなきゃいけないんやっていう、はい、ああなるほど、そっちで、うんうん、ロッテ連勝とかでいいやないかっていう、まあ、なんで守護が負けた方になってんだよって言って、ね、うん、あの大炎上したらしい、そうなんですかでも言った本人は、はい、事実だけ言ってるだけだから、うん、別にあれなんだけど、うん、ね、大炎上して、だからもうホークスはやっぱり強い、ずっと強いチームっていうのは、うん、あの免疫ないから、はい、強く負けることを言われると、うん、多分アレルギー反応を起こすやんか、うん、みたいな、そうですね、そんなこと言われたことないのにみたいな、うん、まあ、でもこうアナウンサーとしてもちろんさよならをあれして、そのでもフォークスは12連敗です、でもいいんですけど、でもその中そのインパクトってあるじゃないですか、力入れてなんで言われなきゃいけないんやってもっとさらっとでいいじゃないかってまあてかあれが痛かったね、うん、はい、でもあれなんで12連敗したか知ってる、なんで、うん、でもなんか先発がこうあれ、なんか先発もともとすごいいたと思ったのにいないなっていう印象ありました、ね、いやもうあれの最大の理由は日本ハムと当たらなかったことだよ、はい、そうなんですか、同時期12連敗だから両方チーム、珍しいよ、すごいですね、ソフトバンクも日本ハムも12連敗ぐらいして、どっちもそんな時期ありましたね、同時期に、はい、あの平行線で、はい、だからそこが当たってたらどうせ3試合したら3連敗はないと思うね、うん、どうせ2勝1敗か1勝2敗になるから、うん、そうですね、そう止まってたのに、そこの戦いがなかったから多分続いたと思うよ、うん、両チーム日本ハムがずっと接戦負け接戦負けって言ったんですね、そうそうそう、1点差ね、うん、そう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 、はい、まあ、その中でね、はい、まあ、3位っていうところでね、はい、まあ、チーム打率はね、うん、2割4分8厘と、はい、パ・リーグ2位、うん、打点は513で1位、はい、ホームラン104本も1位、うん、ね、でヒットが1185本で2位、うん、で、OPS679 も2位、はい、得点圏打率2割5分1厘は4位、はい、で、得点536は1位、うん、でフォアボール484は2位、うん、で盗塁73は4位、うん、盗塁成功率7割9厘は3位、でバント107個は3位で、犠打成功率8割4分9厘は3位、ちょっと低いね、うん、成功率が、でエラー47は一番少なくて、打者成功率はちょっと低いけど、はい、だそんなめちゃくちゃ打撃成績は悪くないですね、うん、まあ、悪くないんだよ、うん、でも何かがめちゃくちゃいいわけでもないし、はい、っていうところはあるけどね、うん、で、投手成績、はい、防御率 3.27、うん、こちらが4位、4位か、で先発防御率 3.63 は、ワースト2位、はい、で救援防御率 2.68 は1位、うん、基本塁打111本は1位、うん、一番打たれてる、うん、まあ、でもそれペイペイ狭いからね、はい、仕方ないのよ、うん、であとフォアボール438が2位、2番目に多く出してるんですね、デッドボール61個も2番目に多いっていう、だからちょっと無駄なランナー出しすぎだね、うん、正直ね、はい、打率2割3分1厘は3位、はい、でもクオリティスタート率 38.46% はダントツ少ない、うん、で援護点 3.66 は1位、はい、っていうところが、うん、まあ、成績なんだけど、はい、もう理由は明白だね、うん、先発が悪すぎるね、そうですね、もう明らかにね、うん、先発はあの一番勝ったのが10勝有原、はい、でも有原も途中からだからね、そうですよね、途中から出てきて10勝っていうところで、うん、まあ、あとはねスチュアートジュニア、うん、14試合登板3勝6敗、はい、3.38、 これ厳しかったな、うん、そうですね、見てても、うん、もうストレート力があったらいけるけども、それ少し打たれたらもう終わってたもんな、はい、で東山、うん、6勝7敗防御率 4.52、うん、きついよな、うん、和田8勝6敗 3.24、うん、だから和田が2番目じゃダメなのよ、うん、そうですね、和田が5番目6番目来たらやっぱりいいよね、うん、貯金作ってますからね、うん、和田投手ね、で阪神から移籍したガンケルも5試合登板0勝1敗、うん、石川修太4勝8敗 4.15 のひともらしてるんですけどね、そうなのよ、ね、はい、で大関 2.92 5勝7敗、うん、で藤井浩也最初先発だったけど途中からリリーフ行ってね、
って言うんで、バンドもまあ先発してた5勝4敗 3.04 っていうところでね、やっぱ先発がだいぶ苦しいな、これは。いや本当、千賀投手抜けて大丈夫かと思ったけど、でも人はいるなと思ってたんですよね、開幕前は。でもこれはもうちょっとだいぶ厳しいぞ、これちょっと厳しいですね。でもリリーフはね、あの津森が56試合投げて 3.51、 又吉32試合で 2.25、うん、で武田翔太29試合で 3.91、 甲斐野が46試合 2.53、 大津が新人で46試合 2.43、 良かったですね。思い出の27試合で 0.98 で、藤井小屋がね、まあ、リリーフも行ってもらうし、はい、で、田村45試合で 2.38、うん、だから多分もう左の若干サイド見せ森福加山、田浦っていう継承されていってるんです。うん、で松本ね、勇気、はい、53試合登板 2.68 っていうね、うん、ところで、まあ、リリーフはやっぱりね、モイネロが来年から先発するらしいんだよね。あ、そうなんですか。そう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 、本人の希望でピッチャーやな、先発。いや先発ですね。うん、先発もおらんしな。だから俺でもホークス、逆襲ホークスのウルトラシー、これ来たウルトラシーちゃうかと思ってる。ウルトラシーやります。うん、うん、わわわあ、そうだったわ忘れてた。だってなんかフレッシュレッズとあんまり契約そんななんか合意じゃないみたいな、メジャー移籍もまだね、簡単にはね、まあどうなるか分かんないけど、なんか簡単じゃないみたいな報道もあったし、でそしたらね、マネージャーで、しかもなんかね、DH やしに打つこともないし、で中4日5日で回って、なんかもう10億円いくよな、うん、最低でも。だって今年結構年俸高い人切ってますからね、ホークス。20億ぐらいいっちゃうんちゃう、20億ぐらい、うん、1年もう3年で、ま、そうですね、うん、それか10億円で1勝1億、はい、1勝1億なるほど、うん、だ15勝したら15億、15億、うん、わーお、うん、これバウアー来たらもう一気に優勝候補に躍り出んね、うん、プラスホームランも40本増えるかもしれないですよ。なんで山川選手入ってきたら、おいだから、まあ、もし山川が来たらね、ファースト山川、うん、セカンド三森、うん、で栗原の毛が痛かった、今年痛かったですね、痛かった。来季はもう大丈夫じゃないですか。でサード栗原、うん、でショート今宮、はい、で外野が近藤、ま、牧原途中でいなくなったも痛かったよな、怪我で、はい、すぐ怪我しよんで、ホークスは本当、はい、元気にやろう、ちゃんとやろう、そのコンディション部門今宮選手やなきゃ、ね、弱い、本当もう怪我に弱い、怪我、宝の持ち腐れやで、うん、なあ、もう、はい、無事これ名馬だからね、うん、で、ライト、ギータ、はい、で、DH、だから DH はギータと近藤とかと回しやな、うん、回しながら DH を休養として、はい、もしくは外国だから外野の外国人いるな、うん、そしたらウォーカーがいる、そう、そう忘れてた、トレードだった、忘れてた、もう、はい、昔すぎて、そうですね、ウォーカーがちゃんといますよ、ウォーカー DH じゃん、うん、そうですね。あ、じゃあこれあるな、うん、山川が来て、だってウォーカーも、うん、下手したら30発ぐらいホームラン打つかもしれない、はい、打つだけ専念で、うん、ペイペイ狭いし、はい、あるな、ありますね、全然、いや打撃陣はかなりいいかもしれないですよ、うん、ピッチャーやっぱピッチャー補強してくるやろな、うん、でもだ、あとモイネロが先発来たらどうなるかだね。そうですね。あとはね、あれがあるから、あの人的保障問題かね、うん、誰出すかっていう、そうだ、うんうん、もうあるからね、はい、ホークスもちょっとまだ未知数ですね。でも夢あるぞ、でも打線はあります、あります、打線やっぱ先発やな、うん、もう先発がどう頑張れるかで、うん、ちょっと勝負は決まりそうやな、決まりますね、うんうん、で、バウアー入ってきたらやばいですね、もうねバウアー来たらもう優勝やこれそうですねどうかで、だってバウは中4とか5で回るから、そうですね、2週間で3回絶対投げるからね、気合が違いますからね、中4でいくって、そこは出て投げさせてくれて、はい、それも条件だし、うん、だから1ヶ月で最低6試合は絶対投げるから、はい、6試合で、であんだけ打線の援護あったら、でだから6試合をもし1年間持ったら36試合投げんねんで、はい、6ヶ月あるから、うん、いくぐらい36試合、うん、20勝いくな、ね、で1勝1億円、はい、ボーナス20億いっちゃいます、うん、で元の10億の基本金あるから30億、はい、わー、ビッグマネーこれバウバー次第、バウバー次第やな、はい、で中をちょっと薄くなってみたな、ほんならペルドも取ってくるんでゼロってから、うん、ペルドも取られるんですか、そうだ、ペルドもあるな、ペルドも横取り大作戦もあるんですよ、うん、モイネロ、ペルドも押すな、うん、あ、でもバウバー来たらそんな並べれないからね、
そうですね。いやでも、まあでももうバウアー次第な、はい、バウアー山川次第。夢ありますね。あ、夢ある、うん、あっていうところでね、はい、妄想を含む解説でした。さあ2023年の総括と来年の課題、今日ジャイアンツというところで、はい、うん、4位です。はい、71勝70敗、貯金1、同一監督で2年連続 B クラスは史上初です。史上初っていうのがね、だって巨人がまず B クラスになることが、うん、多分もう全体の何パー、3パーとか2パーとかじゃない。そうですね、うん、まあだって代名詞が上昇軍団ですからね、うん、そうそうそうっていう中でね、はい、まあ最後もね、うん、争ってたけども、はい、ね、結局は 3.5 ゲーム差だから結構引き離されたよな、うん、そうですね、 DeNA にね、うん、まあ、その中でチーム打率は2割5分2厘でダントツ1位だからね、はい、でチーム打点511も2位、うん、ホームラン164本はダントツ1位よ、うん、阪神と80本ちゃうねんで。80も違うんですか。阪神84本だから、はい、あ、そうなんだ。それなのによ、はい、で安打数1218は1位、うん、OPS710 もダントツ1位、うん、得点圏打率その代わり2割4分2厘でいきなり4位に落ちます。お、そうなんだ。はい、で、得点523は3位、うん、はい、ホームラン80本多いのに、うんうん、得点阪神より30点少ないんで。ソロが多いんですか。いやだからそれだけ得点圏打率が低いってことは単打で点取ってないんで。ああ、そういうことか。一発で取ってるだけであって、うん、そのタイムリーとかつながりでとかあって、繋がってないのか、点を取ってないんだよ、はい、で、フォアボール403は3位、うんうん、で盗塁48個はワースト2位、うん、でその中で盗塁成功率6割2分3厘は4位、はい、だから数も少ないけど成功率もあるよね、うん、でバント成功率8割3分も4位、はい、だからバントもそう上手くないよね、うん、でエラー54は一番少ない、はい、大体成功率2割1分は4位、うん、だまあでも打つのはね破壊力はすごいよね、はい、正直ね、かなり、うん、でも投手編、うん、防御率 3.40 はワースト2位、わ、先発防御率 3.14 は3位、うん、でもリリーフ防御率 3.83、ダントツ最下位、ワースト1位、阪神とリリーフ防御率 1.5 違うから 1.5 ってだいぶ違う、だいぶですね、うん、基本リーダー129はワースト2位、うん、まあ、打つけど打たれもするっていうね、うん、まあ、ドームが狭いからね、はい、で与えたフォアボール386はワースト2位、うん、だフォアボール与えすぎだね、はい、でデッドボールが62もワースト2位、うん、四死球多すぎ。そうですね、もう全体的に阪神も四死球めっちゃ少なかったですもんね。うん、めちゃくちゃ多い、うん、で、失点507、うん、だからその自責点とは25しか変わらないから、まあ、エラーしてないからね、うん、やっぱそこはやっぱその失点と自責点の差は少ないよね、うん、で無駄なランナー出しすぎ感ありますね、うん、でクオリティスタート率 55.24% は2位、うんうん、で援護率 3.35 は4位、うん、っていうねところで、はい、もう理由は明白だね、はい、リリーフが悪すぎるな、うん、リリーフですね尋常じゃないぐらい悪い、うん、3.83 だもん、はい、まあ、先発はね、まあ、戸郷がね、もう今も戸郷がエースだよね、エースですね、正直ね、うん、で戸郷が24試合登板12勝5敗 2.38、ね、はい、タイトルを争いして、うん、で山崎よりがね今年良かったから、はい、まあ、怪我でね、うん、あったけどもドラフト2位で取って、うん、そこをねきっかり治療して、うん、で23試合登板10勝5敗 2.72 で、うん、もう山崎よりがこの準ずる感じだよね、はい、その戸郷にね、そうですね、2桁行きましたからね、うん、でまあグリフィンは契約継続だから、うん、まあ、20試合投げて6勝5敗2.75、まあ、試合はね、うん、十分、はい、作ってるっていうところもあるし、赤星が12試合で5勝5敗 3.39、うん、まあ、アジちゃんの日本代表でもいいピッチングしたし、うん、終盤めちゃくちゃ良くなってきたからね、はい、だからそういったところではこのままのね流れをオフもしっかりトレーニングして、うん、来季に向けてはこれを続けてもらいたいっていうね、はい、うん、楽しみですね、うん、で、あとは横川 3.95 4勝8敗20試合登板、はい、だからここら辺がもうちょっとね、うん、成長してくれればいいかなっていうところもあるけども、うん、メンデスも残留でね、うん、16試合と5勝5敗 2.07 っていうね、はい、ところで、まあ先発はいい感じでなってきてるし、で今年まだね西舘君ね、はい、主要から取ってくるから、まあ、前行くか後ろ行くかちょっと分かんないけども、はい、まあ先発は揃いつつあるよね、うん、ちょっとずつね、はい、いい感じで、うん、
問題はリリーフよ、はい、大勢いなくなったら痛かったな今年。いやだそれが相当ですよ。大勢が27試合しか登板してないから約半分しか登板してないもんな、はい、これでまた後ろがバタついたからな、中川が後ろ行ったりね、いろんなところもあったっていうところで、あとバルノダード残留、21試合登板で2勝1敗 1.69 結構抑えたよな、ね、しっかり何気にね、で中川が44試合登板 2.08、ね、で鈴木康平、計鈴木ね、33試合登板 6.59、まあ、投げたけどちょっと防御率悪いよな、鍵谷13試合 3.18、あとは高梨55試合登板、高梨 4.19 ちょっと防御率悪かったよな、そうですね正直、で船場様は36試合登板 2.70 ルーキーね、やっぱりリリーフかー、ね、で菊池50試合登板 3.40、はい、だからやっぱ防御率高いもんな比較的、みんなね、だからこれはね、やっぱりリリーフ改善しなきゃいけないや、はい、ウルトラシー考えて、ウルトラシー、本人に納得するかどうか知らないよ、もう何ですか、菅野をリリーフに、あーなくはないですね、本人はあれかもしれないですよね、だから本人は納得するかどうか知らないよ、はい、でもちょっと前はいい若いやつが、まあ、外国人もリワイがそこで出てきてってなった時に、はい、リリーフ改善しなきゃいけないわけ、はい、ってなった時に、まあ、今年ね戦力外になったところでね、高橋で、はい、泉とかね、あとあの現役ドラフトで馬場、はい、ね、馬場投手結構大きいんじゃないですか、大きいと思う、いい感じでね、っていうところまで取ってきてる、はい、であとはオリックスから、近藤選手か、ね、だからリリーフを厚めにしようと思ってね、取ってきてるっていうのもあるけども、はい、ウルトラシーは、俺菅野のリリーフ、菅野8回、はい、9回大勢だから菅野投手か、どうウルトラシー、それこそ守護神菅野とかでもね、多分一発の力はあると思うんだよ、はい、8回大勢、9回菅野でも俺は面白いと思う、それでもなんかいいね、あれですね、見応えのある後ろになりますね、でそこの前に中川とか、トレードとかね、戦力外から取った選手だったりとか、今村とか高梨とか、そこら辺をグッと集めてなんとかいくっていうね、あと平内とかね、馬場投手ね、勝利の方程式入りそうなね、でそこら辺をガチッと、はい、どう菅野守護神、ありですね、いや俺は本人次第だけどね、はい、俺はもうワンチャンス、リリーフを一番改善しなきゃいけないじゃん、はい、で野手で言うと多分キャッチャー大城、ファースト岡本、でセカンドが吉川、はい、でサードが、坂本、でショートが門脇、はい、外野が、まあ、誰かだね、いる人たちのね、はい、外国人取ってくるかなね、外野ね、こっから、はい、あとはそのね丸とか海谷とかのベテランを追いやらなきゃいけないからね、はい、若手の突き上げでね、はい、ハッキーローとかね、またオコエとかね、はい、あの頑張っていってね、であとは外野だと浅野ね、あ楽しみですね、とかあと岡田とかね、萩尾とかの若手の突き上げね、はい、が、まあ、どこまでできるかっていうところもあるけども、だから、結構、まあ、打線はイメージできるんだよね、結構確かに野手陣も年齢層高いですね、そう、いやでもこう野手陣も、ね、リリーフなんだよ、リリーフ、はい、そうですね、だから、どうですかジャイアンツファンの皆さん、菅野を抑え、いやいいんじゃないですか、そういう、実績ある人が後ろに回って出て、また新たにセーブを積み重ねていくっていう、しかもそこが改善点だからね、はい、NTS 方程式、中川大成菅野 NTS JFK 的な、NTS ちょっと言いにくいけどNTS ね、NTS、俺は面白いと思うけど、ちょっとファンの人、俺勝手に言ってるだけだからね、ちょっとファンの人の声聞こう、そうですね、この中川大成菅野の方程式どうですかっていう、それからこういい方程式ちょっと教えてくださいっていうね、教えてほしいね、もう来季はこれがいいんじゃないかっていうね、そうだね、はい、であのバルドナードがいろんなとこで投げるっていう、はい、札幌様高梨ワンポイント、ババね、高橋レートが来ますしね、でババちゃんね、はい、でそこら辺は休養も含みながらリリーフローテーション組んで、そこら辺ちょっとねジャイアンツファンの皆さん、菅野守護神どうですか、さあ2023年総決算ね、来季の課題、今日は楽天です、はい、楽天ね今年4位、はい、まあでも 1.5 ゲームさ、やっぱり今年の反省は、はい、前半の借金、もう本当に前半負けすぎた、負けすぎました、さすがに、浅村、芝内の絶不調、はい、外国人誰もいない問題、はい、まあ毎年だけどな、
あとあの野手、調子いい人が一人もいなかったんですね、うん、外国人もようこんな当たれへんなっていうぐらい、もう多分毎年特に野手、うん、はい、当たらんな。ペゲーロぐらいからも当たってないですね、うん、ペゲーロも一瞬輝いたけどね、はい、うん、しかもまだギッテンス契約結ばなかったもん。そりゃそうだよ、でもそりゃそうだよ、そりゃそうだよ、何しに来てんっていう。でもペゲーロが頑張って、それはウィーラーとかね、うんうん、あのあたり以降本当に当たってないので、うん、そうだね、あれウィーラーの呪いちゃうトレード、ウィーラートレードの呪いですか。ヤギの呪いみたいな、ウィーラーの呪いみたいな、 そんな、そっからもういい外国人が来なくなったか、もしくは来ていい外国人来ても、うん、この結界張られてて、はい、活躍しなくなるみたいな。何ですか、ウィーラーの呪い。ウィーラーさん乗らないです、うん、でなったところで、はい、まあ、今年ね、うん、チーム打率2割4分4厘はパリーグ3位、はい、でホームラン数104本はパリーグ2位、うん、だから結構打ったよね。でも後半の勢いはものすごかったですね、はい、OPS679 も優勝したオリックスの680の1位違うだけだからね、うん、得点圏打率2割5分6厘も2位だからね、はい、フォアボール499、うん、1位だよ、はい、パリーグ、うん、でデッドボールも52、うん、で盗塁規格140で102盗塁、うん、盗塁成功率7割2分9厘もパリーグ2位、うん、はい、盗塁数は1位、うん、あの盗塁を思いますから、うん、でバンドの数も125個、1位、はい、ギダ成功率も8割2分8厘とちょっと高めで、うん、で犠牲フライもきっちり打ってて、うん、で代打成功率2割5分3厘は1位、うん、で三振の数937、一番少なくて、うん、その代わりダブルプレー一番多い。でも多かったイメージあります、うん、でエラーはパリーグで2番目に多い、ね、あ多いんだ、うん、はい、でも数値的にはいいけどね。いや、あの確か多分途中経過を見た時はもう絶望的だったんですけど、うん、やっぱり終わってみたら後半がだって最下位にもなったのに、もうあわよくば2位まで行きましたから、うん、村林も出てきてね、はい、で小深田も良くなって、うん、浅村も上がってきた、はい、で辰巳も上がってきてね、大子、うん、で島内も上がってきて、うん、で阿部もね、そう、上がってきてね、はい、っていうところで、うん、終盤ね、うん、みんな上がってきたけどちょっとエンジンかかるの遅かったな。遅かった、もうそれだけやな。はい、であと投手陣、うん、逆に、はい、防御率 3.52、はい、パリーグワースト1位、そうなんです、先発 3.66、ワースト1位、救援3.27、ワースト2位、奪三振921は一番少ない、だから三振全く取れてない、はい、何気に取れて奪三振王がいっぱいいたのに。本当ですね、うん、そう、だからもうそれほどちょっと力がちょっとずつ落ちてきてるんだろうね、はい、全体的にね、うん、で被安打1206は一番打たれてて、うん、基本塁打101は、パリーグ3位、はい、でフォアボールの数が428はパリーグ3位、うん、失点の数556はパリーグ1位、はい、自責点が496だから60失点自責点違うね。だから要は60個エラーで点取られてる、はい、うわそんなになんだ。これはパリーグ 1位、エラー絡みの失点が2位だ、2位、うん、日本ハムに次ぐ、はい、だからエラー絡みで無駄な失点、守備だ、これ圧倒的に多い、うん、被打率2割4分5厘は、うん、パリーグ1位、うん、でクオリティスタート率 46.15% は、パリーグで2番目に悪くて、うん、で援護率 3.39 はワースト2位、うん、だから援護点取ってくれてない。援護ないんですか。援護ない。あの結構バッティング野手の方良かったんですけどね。いやだから、うん、点取ってる割に、はい、援護になってないんだよ。援護になってないんですか。取ってるって言うと1位、まあ、2番目だからね。援護率悪い、援護率悪いですね。確かに序盤の戦いって、うん、ピッチャーがいいピッチングした時に、うん、援護がないとか、うん、もう噛み合わなかったんです、とにかく。だから終盤1試合でドドーッと取っただけなんちゃう、はい、そうかも。終盤すごい取りましたから ね、だからもう理由は明白です。はい、理由、ピッチャーが悪すぎ。もう、はい、その中で、うん、松井裕樹がアメリカに唯一ね行って、うん、で則本が守護神、はい、まあ、俺は則本の守護神はいいんちゃうかと思って、うんうん、まあ、三振取れる球もあるし、はい、あのもし1イニング全力でいったら、うん、抑えれる、でメンタルコントロールもできるだろうし、うん、則本守護神確定なんですか。だってあの、うん、そうだよ、契約効果で言うと、ね、もう、でもなんかもったいない気がするね。いやでもおらへんねん守護神。だってこう10勝できる投手ってこう多くない中、則本投手が後ろ行くの。じゃあ誰守護神行く。でも安楽投手もいなくなるし。いや安楽と、何気に安楽と松井裕樹がいなくなるの痛いで、何気に。安楽投手だって
結構いい活躍でしたよ。うん、でももうあんなことしちゃうからそれはもう無理だよ、うん、それはもういさせられないよ。私は内投手が前に行くのかなって思ったんですよ、うん、でも受賞するって則本8勝8敗だからね。いやそうなんですけど受賞してないよ。いやでもやっぱり防御率何点でしたっけ。 2.61。 これいいじゃん。うん、ね、援護なかったんですよ則本投手は。でもそれだったらもう守護神でいいや、毎日投げれるで。まあそっか、うん、ぶっちゃけそうですね。うん、いや変わるやついないからね、うん、渡辺鈴木孫、うん、でどうにかするしかないよね、はい、前は。あと酒井、うん、ね、便利屋酒井、はい、酒井投手大事です。で後ろは則本、はい、であと内ね、うん、内整理これ前行くんじゃないかな。いや行きたいって言ってたよね、はい、宮森がちょっとねなかなか去年ね、うん、去年の頑張りから言うと、はい、今年ちょっと物足りなかったけどね。そしたら先発、先発がね、はい、課題だよ来年は。ですね、石ね、はい、今年40歳40です。だから来年41、はい、また頼る。でも今年一番勝ってんですよ。うん、でも楽天に来てあの受賞したの1回だけだからね、はい、でも今年一番チーム内で勝ってるね、うん、でもまだそんな頼っちゃダメだよ岸に。そんな王者お願いします。で次マー君、マー君来年36歳、はい、これもなかなか厳しいか。これここはどういけるのか。もう一回受賞してほしいな。で庄司ね、はい、だから今年の課題を胸に来年どこまで頑張れるかね、はい、で早川ね、うん、でこれで今4でしょ。4人、はい、まあ、うっちがじゃあ入りますか。まあまあ、まあ、どこまでできるか分かんないけど、うん、だからあとのだから2人をうっち、藤井で滝中、はい、で唐島、はい、藤井らとか先発なのかな。あ、藤井ら投手先発でしょう ね、うん、11試合だからね、はい、だからそこで藤井ら、うん、はい、いやちょっと弱いなこれ。この先発飛躍的に頑張んないと、うん、これはだってマー君棋士にもう伸びしろはないからね。ずっと上がり続けるって人間ないから、はい、これをどこまで全盛期の時から下り坂をゆっくり下れるかが勝負だから、うん、もういけるかですもんね。そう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 、うん、ってなった時に、はい、伸びしろがある庄司とか早川とか、うん、ね、あの藤平とか内とかそこら辺が ね、 ね、どこまで。滝中の2勝4敗も誤算だったけどな、ね、前の年10勝してるのにっていう、うん、あと今後投手出てきてほしいですね、うん、でも出てきてもリリーフやろ。リリーフも足りないので、うん、いや苦しいなピッチャー、どこまで踏ん張れるかやな正直。なんか野手はこういい感じに育ってる感じあるんですけど、うん、ちょっと若手がね少ないですけど、うん、だ野手はね、はい、あと浅村が34歳、どうするんだろうね。ずっとセカンドから、ここの問題がね、はい、どうするかによって変わるし、セカンドのこう下からの突き上げもあまりいないので、うん、あと小深田をどうするかだね。あ、どこで出すんっていう。もう今年頑張りました、ね、いやだからもう俺は村林ショート、うん、小深田セカンド、はい、ファースト浅村でいいんちゃうかっていう。そうですね、うん、でサードにフランコが残留らしいから、はい、フランコがもうちょっと頑張ってくれるか、うん、新外国人を、はい、ね、サードとか山盛れるようなやつら取ってくるか、うんうん、でも阿部ちゃんもいるし、はい、あと茂木どうするんだろうね。そうですね、でももしかしたら監督は変わったんで、どこ使うとこサードしかないねって。サードでだから、じゃあもうフランコ DH? DH? うんかな。いやもう未知数やな。であと鈴木大地もいるからね。そうですね、うん、いやもうだから今年小深田選手がいろんなポジションが回してて、であと伊藤由紀がいるから。あ、そうだ、はい、ってなった時に森の優先順位は圧倒的に低いように、はい、だから俺は出た方がいいって言って、うん、そうなんですよね、阿部ちゃんも、うんうん、いい選手ね、うん、もうほぼ出てないですからね今年、うんうん、ほんとね、うん、とか FA 出ればよかったのにな、はい、だからそんなルールとか減ったくでもなく現役ドラフトに上げたってよかったやんな、うん、そうですね、あんなもルールなんてどんどん変わっていくんやからな、はい、そんなもん、うん、どてつかわいそうやんだろ、うん、絶対出た方が俺はいいと思うけどな、うん、正直。で外野はまあ辰巳、はい、で島内、小郷、うん、岡島、そこが強いですね。でまあ武藤がどこまで出てこれるのかっていうね、はい、うん、ところだね。渡辺義明とか、うん、でまあさすがにもう一人ぐらい外国人取ってくるやろ。どれだってここからまだだって残留だけあってさ、うん、まあどこ取るかとか決まってないじゃん。まだ何も発表ないので、ね、はい、新外国人が、うん、どうすんだよな。どうですか来季、うん、厳しいな外国人次第やろ。もうフランコよりもてかいや、うん、まあ打線はある程度、うん、まあ想像つくけど、うん、投手陣が全く想像つかへん、はい、2人抜けますから。
まあでも後ろじゃん、前がおらんもんな。そもそも前が課題だから、まあ、後ろっていうよりは、うん、まあ、大げさに言うと後ろ抜けてもそれを乗本とあとはその渡辺とか、はい、鈴木空とか、うん、そういったところでカバーしようと思ったら、はい、まあ、今年の成績を来年できればね、うん、損もいるし、はい、まあ、できないこともないやん、正直。そうですね、うん、安楽はどっちかっていうとさ、どっか1イニングバチっていうより開幕的だったりさ、はい、6回とか前、まあ、うん、言い方悪いけど雑用の感じじゃん、はい、ベンチとしては使いやすい、うん、ところだったから、うん、そうですね、前だもん、もう勝負は前だからね。もうこれから伸びるだろうと思われているその先発ピッチャーたちがどれだけ本当にローテーションを守ってくれるかっていう、10勝0人だからね。そうです、ここをもうどうするかによって、うん、大げさに言ったら最下位もあるよ。打線がカバーしきれなかったら負けるから、打線がカバーしきれなかったら負けるって、うん、結構脆いね。そうですね、うん、だもう去年の前半だからヤクルトみたいなもんなんだよ、うん、今年の、はい、ピッチャー総崩れして、うん、打線でカバーしていかなきゃいけないときに、うん、村上が前半調子悪くて、はい、終盤上がってきたけども、うん、だからカバーしきれなかったら負けるから1回最下位とかもあったじゃん、はい、だからそういうちょっと、あ、いや、ピッチャーさえハマれば面白いと思うよ、うん、打線は。打線もね、そうですね、うん、うん、だからもう全てはもう先発だね、はい、だから大げさに言うともう岸とマー君が5、6番手候補だったら強いと思う、うん、今1、2になってるからね、はい、そこが。そうです、岸投手、マー君がもう1番手、2番手って感じですから、そう、もしそれが来年もシーズン終盤までだったら、はい、うん、やばいと思う。やばいですね、なんかもうちょっと大ベテラン2人がカード当たらんみたいな。だヤクルトも市川が5番手ぐらいだったら強いと思う。そうですね、でも市川が2番手とかだったらちょっときついやん、うん、きついね、だそれと一緒で、はい、だからそこやと思うな、やっぱり先発がどこまで頑張れるかで。そうですね、庄司投手、早川投手にはやっぱり10勝ずつぐらいしてほしいですけどね。そこだね、藤宮投手も出てきてほしいな、うん、まあ、リリーフはだから安楽の代わりは伊藤真央ぐらいがやるんじゃない。あ、そうですね、うん、去年のね、ルーキーの感じで言えばね、あとは小蛇ね、はい、ルーキーがどこまで入ってこれるかにも。小蛇投手がもしかしたらもう新人王とかいっちゃうかもしれないし、まあそれはまあね、あの夢は広がりますよ。夢はね、いや、今年でも新人王候補多いからね。俺はもう、あのそういう、あの夢とか語らないからファンのただの願望ですよ。いいね、ファンの人はいいね。いや、そうだよ、それでいこう。ファンなんてもう入ってきたドライチみんな信じようと思ってるんですから。だからもうそこやの、ほんと先発やな。はい、多分まあそこがね、うん、先発がハマるかですね、うん、だからそこら辺はキャンプオープン戦見ながらね、はい、出てくるのがいたらね、うん、あとちょっとまだ外国人の発表がまだだからね、はい、これで終わらないと思うから、うん、ひょっとしたら先発の外国人と、あ、そうですね、うん、あとはDH 外野ぐらいの外国人をひょっとしたら取ってくる可能性も、まあ、絶対取ってくると思うからね、はい、まあ、そこら辺はちょっと見ながらね、うん、っていうところになると思います。はい、2023年 DeNA 総括&来季への課題というね、はい、ところで今季は3位、うん、74勝66敗、うん、貯金8、はい、一瞬いけるかなと思ってるよね。交流戦優勝したあたりとか、いや、あ、結構いけるかもって、いくんちゃうかと思って、うん、東もいい、今永いい、はい、だからバウアーの離脱怪我痛かったな。痛かったですね、あれいたら2位は 100% だったね、うん、いけましたね、うんうん、ワンチャンね。しかもあの阪神が DeNA に13勝12敗で貯金1しかできてないから、はい、そうなんだ。だからその DeNA がクライマックス上がってこられる方が阪神は嫌だったらしい、うん、はい、そこで、うん、まあ、広島に負けちゃったんだけども、うん、バウアーいたらな。そうですね、うん、最後 最後でしたら DeNA が連勝して阪神が負けて、うん、おえみたいな、うん、そうそうそう、ね、あったからね。まあその中でね、成績でいうとチーム打率2割4分の割、こちら阪神と一緒、はい、で2位で、ホームラン105本は3位、うん、で、OPS673 は阪神に次いで4位か、うん、ね、で得点圏打率2割7分5厘は1位、うん、で、でもフォアボールがね377と少ないんだよね、4位。盗塁が33個と少ないんだよ、うん、一番少ない、はい、一番少ないのに成功率も5割5分クリーンと一番悪い、うん、でバントの数は106個で2番目に多いけども、うん、バント成功率が7割4分6厘で一番悪い、うん、で犠牲フライ31本と3位、うん、で代打成功率2割2分クリーンで、2位、うん、でエラーが69個で2番目に少ない、うん、三振846個でダント少ない、はい、簡単だね、うん、もうこれもう中日と一緒です。中日と一緒、泣かぬなら泣くまで待とうホットドキスなんて、うん、わ、作戦動いたらアウト、はい、盗塁も成功率めっちゃ悪いし、うん、バントしても成功できんし、うん、
動いたらアウトだから、はい、もう待ってます。だからもう、よくシーズン中よく言ってたけど、はい、打ったら勝つけど打てなきゃ負ける、うん、作戦なし、はい、脆いこれです。でだって首位打者いて、うん、打点をまあ聞いんだよ、はい、そうですね。で、まあ、3位っていうところだからやっぱそこら辺もっと作戦面がちゃんとできてたら、うん、もっと上位やったよね。もったいないよ ね、 ポテンシャル高いだけにね。なんかもっといけた気がしますよね。やっぱ泣くまで的になってる時点で、うん、ね、首位打者でも3割だからね、うん、はい、3割ちょいだから、うん、半分以上アウトになるからそこら辺もちょっとベンチはうまくね、うん、ちょっとしなきゃいけなかった、はい。で、投手部門、うん、防御率 3.16 は3位、うん、先発防御率 3.14、こちらは3位、うん、で救援防御率 3.19、こちらが4位、うん、基本塁打118本は3位、はい、でフォアボールの数333個は、2番目に少なくて、うん、でデッドボール43個も2番目に少ない、うん、で被打率2割4分3厘は、2番目に打たれてる、うん、でクオリティスタート率 54.55% は、4位、うん、で援護率3.57 は2位、うん、だから意外と援護もちゃんとしてくれてるけども結構打たれてるね、うん、何気に ね、 そうですね。だからいい悪いがはっきりしてるのかもしれない、うん、正直、うんうん、だからその中で言うとピッチャー東ね、はい、1.98、16勝3敗、すごい素晴らしかったですね。で、まあ、今中がね前半いなかったのが痛かったんだけども、うん、22試合登板7勝4敗、防御率 2.80、うん、でなんといってもバウアー、はい、ね、19試合登板10勝4敗、 2.76、うん、でここのやっぱ3本柱は大きかったね、うん、そうですね、うん、シーズン前ってバウアー投手本当に投げるのかみたいなこうね、うん、そうそうそうでしたけど、うん、本当にいい活躍でしたね、うん、あと大貫がね13試合5勝4敗 2.95、うん、いいんだけどやっぱちょっとねコンディション不良もあったのか、うん、ちょっと登板機会がね、そうですね、少ないっていうところもあるし、はい、浜口も14試合で3勝7敗、うん、で上田はね前もちょっとやったけど46試合、うん、5勝3敗 2.11、うん、まあ、ここはリリーフがね多かった。でガゼルマン13試合3勝5敗 4.45、うん、こちらはね来季契約せず、はい、っていうところで、で平11試合で4勝4敗 3.49、うん、あー分かっちゃった分かっちゃった、うん、バウアー東今中以来いない先発が苦しい。だからそこが、うん、いいのに、うん、悪い数字がいっぱい集まっちゃうから、あなんか被打率高いなとか、うん、だからここやっぱいいのと良くないのの成績が差が激しすぎて三強が良すぎてその他がそうそう、だからその三強ばっかりメイクから、うん、いいのにそれってなっちゃうな、うん、こっちが数字悪くしてるね、うん、守護神は伊勢がね58試合と、まあ 3.22、はい、三島27試合で 4.84、うん、で山崎康明49試合で 4.37、うん、ね、で入江32試合で 2.70、うん、ウェンデルケン61試合で 1.66、 ウェンデルケンはね来年も契約、はい、でエスコバー40試合で 4.55、 こちらはね自由契約、はい、てかまあアメリカにね移籍っていう、で森原46試合で 2.32、うん、途中からね守護神で、で石川28試合で 1.97、うん、っていうところでちょっと全体的にやっぱりね、うん、数字が悪いよね数字が、うん、だ頑張ってるんだけど、うん、やっぱちょこちょこ取りこぼしあるんだろうね。そうですね、うん、でそこが結局はちょっと3位っていうところの勝ち星の取りこぼしにもつながって、うん、もう一個一回いけなかったところと、うん、やっぱバウアーの離脱、そうですね、うんうん、で野手でいうと、はい、まあ、外ね2割3分4厘14本塁で50打点、うん、こちらはまあね契約せずっていう、ね、はい、でまあセカンドの牧はねタイトル取って、うん、まあ、さすがだね、はい、2割9分3厘29本塁で103打点、はい、で、サード宮崎、首位打者っていうねベテランがね、ところで3割2分6厘20本塁で71打点、うん、ショートがまあ流動的なんだよね、強打が出たり大和が出たりっていうね、はい、ところ で、 でキャッチャーね、うん、山本2割7分7厘結構打ったよな、はい、うん、しかもなんかあの東とかヒーローインタビューで結構いじったりしながらね、うん、山本のおかげでっていうね、はい、ところではよくね山本も頑張ったかなっていうね。だから森の怪我もちょっと成長過程では痛かったよな、うん、もうちょっとここで今ね実戦経験積みたかったところもあるけどね、はい、うん、で外野が桑原2割5分2厘、うん、オースティン2割7分7厘だけど、オースティンいつちゃんと試合出れる。そうですね、なんかもうここ数年ずっとなんかいないイメージの方が強いですよね。関根2割6分1厘頑張ったね、うん、関根はね今年は元気でしたね。
で佐野が2割6分4厘、10番、だから佐野がちょっとそうですね、佐野にしては低かったなっていうね、3割打って当たり前ぐらいの感覚がね、佐野選手にはありますからね、があるけどもね、でもそう考えてもやっぱ結果的に言うと、やっぱりいい選手とそうじゃない選手の差が激しかったから、いい選手がだから結局そのいい選手が打ったら勝てるけど、打てなきゃ負けるみたいになってるから、そこら辺がちょっともろかったところなのかな。もう一つ優勝に行くっていうところでは手が届かなかったところかなっていうね。そうですね、やっぱ打てないとあれ、全然勝てないってね、なってましたからね。だから来季の課題で言うと、あの無鉄砲な盗塁はやめましょうっていう、あのやっぱ成功率が低すぎるから、これはそうですね、ちょっとね、いくらなんでも盗塁成功率5割5分クリーンというか2回に1回アウトになってんねん で、でしかも盗塁の規格59個はセ・リーグで一番少ないのよ、で盗塁の数33も一番少ないわけやろ、規格しない割に走ったら2割のか5割の確率でアウトは、リスク高すぎる、その作戦はカップアウトになっちゃうんですもんね、それはリスク高すぎる、あとバントしに行ってんのに、バントの規格数140には一番多いのよ、で106個もバントも多いのよ、でもここ見たら36回バント失敗してる、で7割4分6厘で一番成功、唯一の7割だからね、ちょっともったいなさすぎますね、だからもうやることから作戦がもったいなさすぎる、でそれをできない選手がいるんだったらもっと練習させなきゃいけないし、それはもう無鉄砲な5割アウトになるような盗塁しちゃダメ、もったいない、それだったらもうバキとかの長距離砲とかにかけて、ね、玉砕覚悟しないで、もう動かない逆にね、玉砕覚悟でも 50% アウトはちょっとリスク高すぎるね、無駄に動くっていうチャンス潰してるからね、でバンドはもっとちゃんとして、チャンスを無駄にチャンス潰してチャンス広げられないってもうどうすんねんっていう、それこそ打つだけになっちゃうから、まあ、そこら辺はもっと練習しなきゃいけないね、で来季に向けては、今永はいなくなるわけでしょ、でバウアーが微妙でしょ、3本柱の2人が、アズマ1人よ、あれ補強は、補強はまだ発表されてないんだよね、あの目立ったところで言うと先発に入る人、あしかもドラフト1位も渡来君か、そう外野だよね、だからファースト外がいなくなったから、佐野がファーストに来るっていうことは十分考えられるから、だからそこで、まあ、渡来が出るところはねあると思うけども、ね、で2位が松本、ピッチャーね、あでも小先発いける感じの即戦力ですよね、で3位は高校生、武田君、で4位が内野手、石上君、で5位が石田君、ピッチャーで、6位が井上君っていうところだから、もうこの石田とこの松本君、この両選手がどこまで入ってくるかにもよるし、ちょっと厳しいんちゃうかっていう、来年 あれですね、あの森投手、森内投手、じゃあそれでも森投手は後ろですかね、いや前もおらへんからな、まあ、だからおらん方行くんちゃう、そうですね、小園が出てこなかったんですかね、小園健太投手ね、そうですね、もうどんどん出てきてんだからね、山下俊平だとかね、そうですよね、じゃんじゃん出てきて、宮城、みんな出てきてんねんから、高卒やっぱ早い人2年目ぐらいからね、ぐっときますからね、その年代ではね、もうそろそろローテーション守れなくても、存在感を見せつけなきゃいけないよな、そういった意味ではね、いるぞっていうね、だってあの時のドラフトで言うと一番いいぐらいのな、前評判だったからね、ドラフトの中ではね、あとはもうピッチャーやな、ちょっと人数苦しいですね、しかもいい天井人を抜けてるから、それを補うのはなかなか難しいから、これはもっと来季今季以上に、あの打ち勝たなきゃいけなくなってくるから、そのためにはやっぱその作戦面もう一回ちゃんともう一回やり直そう、そこら辺は、あとはもうそのルーキー2人とか、その新しい投手陣出てくるのを待っていくしかないね、あとまあ外国人補強がまだこれからあるか、そうだね、ウェンデルケンだけだからね、オースティンと、まあ、ウェンデルケンは後ろだろうけども、まあ、やっぱ前ひょっとしたら2人ぐらい取ってくる可能性はね、十分あるんでね、まあ、そこら辺を見極めながらっていうところですけども、DeNA の話はどうでしたか、さあ今日はですね、埼玉西武ライオンズ今年の1年の総括&来季の課題というところですけども、ちょっと納得できないことがあって、あのこの西武だけが取れてないと、で急な呼び出しで、この1本だけ今日取りに来たんだけども、俺と袴田さんの記憶だとやった記憶あるんだよね、なんかやった気がするって思ってるんですけど ね、うん、絶対カメラの録画ボタン押すの忘れてて俺にブチ切られるから嘘ぶっこいて、西武まだやってませんでしたって言ってんちゃうかって俺思ってんねん、あの仮面の人がですかね、仮面のやつが今日いないけど、おかしい、いや、なんかやったよね、いや、なんかピッ
じゃあ読み上げたりした気がしたんですよね。あとこの人も出てきて、で最後で広島だけ、はい、あの西川の人的が決まるかも分かんないから、はい、うん、じゃあ広島はギリギリまで撮影するのやめとこうって言って残してて、うん、うん、はい、あと11球団全部撮ったはずなのに、だって印ついてましたもんね、撮ったっていうね。だから俺一番最初、え、録画されてなかったって感じって俺言ってたよ、はい、最初、はい、いやそもそも撮影してなくて私もあれそうだった、あれ、いや納得できんよな絶対忘れてた説あるよな、まあ、その説もありますね、まあ、本人は認めないかもしれないですよね、まあ、いないからね、はい、怒られるからね、はい、めっちゃまあ仕方ないからね、はい、まあまあでも選手の状況も変わりましたからね、うん、そうそうそう、まあまあこれはこれで良かったからね、はい、まあ、今日セーブということで、うん、ね、まあ今年1年考えたら、はい、ピッチャー陣はめちゃくちゃ頑張ったのよ、すごい良かったと思います、うん、チーム防御率 2.94 オリックスについでに、はい、で先発防御率 3.00 もオリックスについでに、うん、で救援防御率は 2.81 とソフトバンクについでにというところで、はい、まあ、投手陣の安定、うん、ね、でそういったところで被本塁打も95本と、パリーグ2位の少なさ、うん、ただフォアボールが499とちょっと多いんだよね、はい、まあ、そこら辺はちょっと今井とかね、荒れ玉王っていうところのねポイントがあるから、まあ、ここはもう多くなっても本人のねあの良さが消えちゃうから、はい、まあ、ここはまあ仕方ないのかなっていうところもあるし、失点は465で、パリーグ2番目に少なくて、はい、被打率が2割2分3厘は、セリーグで1位、うん、でクオリティスタート率 60.14% もあパリーグでね、はい、パリーグで1位、うん、しかし援護率が 3.10 とパリーグで最下位です。おお、だからもう俺は言ってんね、はい、もうプロ野球ニュースでも言ったんだけど、山川いたら優勝は分かんない、うん、けどもう2位は絶対だってる、はい、いや上行けましたよね、うん、だってあの、うん、ホームランが西武90本で唯一の100点以下なのね、はい、でもここに最低でも35から40はプラスされんね、はい、ちょっとすっごいこの話した気がする、言ったよな絶対これ言ったよね、この山川がいてホームランがだって40本なかったんですよって話ね、うん、言ったよねすごいでしょ俺もこれ言った今言ってましたよね、言った記憶あるもん、なんか言ったから俺ブレイキングニュースでもうスラスラ言えるわけよ、うんうん、そうですね、このでうん、そうホームランが、ね、ホームランが、ね、35から40増えたら130本ぐらいになるから、はい、それはもうダントツ1位だし、うん、で、チームの、うん、打点っていうところも414でワーストなのね、はい、でもこれに最低90は絶対プラスされると思うの、うん、そしたら500点超えになってソフトバンクに次いで2位、もし山川が100打点いっちゃうと、はい、ソフトバンクを超えて1位だったの、うん、であの投手力じゃん、はい、これ今年の山川がもし本当に何もなく記憶正しく生きてて、で普通に活躍できてたらいつも通りのね、うんうん、一発優勝もあった可能性十分あるからね。そうですよ、だってオリックスに勝ち越してる可能性とかもあったわけですよね。そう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 、で、うん、であとは機動力が盗塁数が80個と、うん、パリーグ2位でもちょっとあの成功率が6割8分4とちょっと低いから、まあ、そこら辺はもうちょっと頑張りたいなっていうところと、うん、フォアボールからのが396個とちょっと少ないから、はい、まあ、そこら辺はまあね、まあ、どんどん攻められてきてるっていうのもあるけども、うん、ちょっと頑張りたいなっていうね。バントの成功率が8割4厘とパリーグで一番下手くそなので、うん、だそこら辺の小技はもっとしっかりやっていきたいなっていうところと、打率の成功率が1割7分5厘だから、うん、やっぱ層が薄さっていうところはやっぱ否めない、うん、でエラーは66 とセリーグ2番目に少ないっていうところは堅実な守備力もあるし、はい、で、まあ、今年ね山川もいなかったけど源田も最初骨折していなかったから、はい、 そうなんですよね、そういったところの主力がいない、うん、しかも2人はやっぱり攻撃陣がやっぱ攻撃のスタッツがめっちゃ悪かったけども、はい、チーム打率も2割3分3厘で、うん、パリーグ5位だから悪かったけど、もうこれは仕方ないし、しかもいる想定でチーム作ってるから、まあ、編成してますからね、うん、いきなりいなくなった時に、うん、それは替えが効かないよね、最初からいないってなると、はい、それを相応の補強とか、じゃあもう一人外国人にそう取るとかね、できるけども、ね、いきなりいなくなるはきつかったし、正直本当にこのスタッツの成績見ても、はい、山川いたら優勝は言い過ぎかもわかんないけど争いしてて、うん、まあ、A クラスは 100% だったね、まあ、そうですね、うん、だから俺の2位予想もあんな感じやっぱ間違ってなかったね、うん、かもしれないです、この成績見たらそうですね、そう見てたらね、うん、したよね、この話しましたもう同じこと言った、デジャブかなっていう違和感ないねん、うん、いやそう、私もこれ全部聞いてるんだよね、うんうん、でコルデロが来るから、はい、来年はそこで山川の代わりで一発構成できたらいいよね、うん、みたいなね、そうですね、うん、でブラザールはまだ新外国人がね、はい、あの最近決まったっていうところで、うん、
ょっと待って、アギラ、アギラ、はい、だからコルデロが外野手で、アギラがファーストっていうところで、めちゃくちゃ大きい選手みたいですね。そうそう、アギラはまあサード守れるというところだけども、はい、まあ、ファーストっていうね、あの2022年はホームランあの2桁メジャーで持ってるっていうところもあるんで、はい、まあ、パワーがね、うん、ありそうなんで、まあ、ここはミート力がねちょっと打率が低いなっていうところはあるんで、はい、アジャストがどこまでできるかっていうところと、大きな穴がなかったらね、うん、いいけども、これでアギラがファースト、はい、でコルデロが外野もしくは DH にハマっていくと、うん、ひょっとしたら面白いね、うんうん、しかもこの高橋コーナーはやっぱポスティングどうしてもしたいから、うん、そういったところではもうね、生かしてくれるまで毎年メジャーに向けての試験みたいなもんじゃん、はい、だから来季も必死に頑張るだろうし、うん、でタイラー、ね、で今井っていうところ、はい、で隅田も休場したしっていうね、うん、ところではもういい形でね、でちょっと後ろがね、まあ、増田、うん、結構ちょっとあのベテランもなってきてっていうところでは、あのヤンとアブレイユ、この2人のね163キロっていうね、うん、投手も取ってきてるから、はい、ちょっと外国人の補強っていうところでは、うん、結構まとまった補強をしっかりできてるから、はい、ちょっと来季に向けてのね、西武のやっぱポテンシャルは、うん、結構大きいと思うんだよね、そういった補強ね。いや、ピッチャー陣本当に盤石ですね。10勝してるピッチャーがだって5位だけど、うん、3人いて、うん、隅田投手9勝してるんですよね。そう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 、で松本が6勝8敗だから、松本ももうちょっと頑張りたいのと、うん、今年はちょっとね、与座がね、はい、2勝6敗、昨年10勝してた中でね、うん、ちょっと2年目のねっていうところにはまったかなっていうね、はい、ところあるけども、ルーキーの青山もね、うん、防御率 2.96 で頑張ってるし、2年目の佐藤がね、はい、左のリリーフっていうところでは47試合に出て2割5分もね、いい活躍したし、はい、本田ね、圭介 1.56、うん、安定的なね。だからまあ来年はね、これ豆田がね、うん、来ると思うんだよ、はい、いい形で、うん、だからここら辺はね、この豆田の活躍に期待っていうところと、そろそろ渡辺雄太郎にね出てきてほしいですね、うん、出てきてもらいたいなっていうね、うん、でまあ野手ではね、まあ、ここがね頑張ってるけども、隅谷が来てね、はい、ここら辺はまあ星のね盤石化っていうところは、あると思うけども、はい、まあ、あとは殿崎ね、で源田、まあ、源田君で渡辺君ね、ベッケンね、うん、ここはもうちょっともう一つね、山を登っていければ、ね、うん、厚みを増してくるし、ね、あのおかわり君の今年も40歳で17本だから、はい、そうですね、40歳でホームランをね、カズさんみたいな、はい、ちょっと期待したいなっていうね。そうですね、うん、ベッケンもやっぱ10本以上打ってほしいですね。打ってほしい、いえばもう20本ぐらいは、うんうん、で外野手はまあ鈴木翔平も2割4分と上がってきたから、もうちょっと2割7、8分ぐらいまでね、そう、なんとか頑張って、あと盗塁10個だからもうちょっとしてほしいよね、20個ぐらいね。外野まだ固まってないですからね、うん、そこちょっとガチッと掴んでほしいですけどね。でもまあいい感じのね、もうちょっとなんだけどね、そう、掴みきれないんですよ、うん、いつも。で昼間のね、うん、あのルーキーとしてはまあ途中から頑張ったけど、まあ、ここをもっと頑張ってほしいのと、はい、まあ、若林がね、うん、まあ、なんとかもう来年ぐらいからはもうバッチシいけると思うからね、体調をね、はい、そこら辺は期待してるっていうね、うん、ところでは、まあ、来季に向けてはかなり俺は期待値はね、西武は高いんだよね。そうですね、正直ポテンシャルはね、うん、台風の目になる可能性は十分あるよね、うん、ありますね、うん、でその中で、ね、はい、最近トレードが行われて、うん、宮川と本山のトレードっていうところでは、はい、宮川は、うん、まあ、今年上田も取った、竹内も取ったっていうところと、うん、昨年までは結構投げてたんだけども、まあ、今年ね多分コンディション不良もあったのかもしれないけども、登板数を一気にね減らして4試合、うん、はい、昨年は45試合登板してた中で4試合っていうんで、4試合か、でまあ28歳、来年29歳になる年っていうところでは、はい、うん、まあちょっとね、西武ではちょっと若返りつつあるし、投手陣も若い勢いのあるピッチャーが増えてきてる豆だね、うん、はい、まあ、水上もで森脇も怪我から多分復活してくるだろうっていうところでは、うん、まあ、ちょっとなかなかね、居場所がないっていうところで、ヤクルトに移籍は、はい、ヤクルトちょっと後ろがね、あのちょっとバタバタしたところもあったし、うん、清水も良かったんだけども、まあ、いい時と悪い時がねちょっとはっきりしてたっていうところでは、うん、リリーフの厚みを持たせたいっていうところではヤクルトにはね宮川の居場所があるんじゃないのかなっていうところと、うん、ね、ヤクルトから本山が来たけども、うん、これは多分あのウネンディンが台湾に帰ったから、はい、この内野のユーティリティ性を持った選手が一人いなくなったことによって、はい、そこの穴を本山で埋めようっていうねところがあるから、まあ、レギュラーっていうよりもバックアップ、うんうんうん、マルチポジションを守れてバックアップっていうところ、まあ、でもまだ25歳で若いからね、はい、ここから成長っていうのもあるかもわかんないけども、うん、そういう両チームの思惑があったんじゃないのかなっていうところの、うん、はい、まあ、トレードだと思うんだよね。そうですね、あとドラフトでもピッチャーものすごい人数取ってるんですよね。そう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 、もう村田レオン君以外ね、伊勢のラオウ以外はみんなピッチャーなんですよね、うんうんうん、まあ、佐々木チャンネル一応しても、ね、はい、伊勢のラオウがどこまで頑張れるかね、
なんかもう先生はね構想に入れてるみたいですからね。1年間かけてチェックしたいなっていうところはあるけども、はい、だからそういう外国人をしっかり取ってくるっていう構想があったから、はい、もう当初が今年は特に投手が良かったっていうドラフトだったんで、はい、大きくそっちに舵を切ったっていうところもあるし、うん、まあ、昨年昼間もね、はい、取ってるっていうところもあるん で、 そ、 うで、ね、うん、そこら辺は、うん、まあ、若い選手たちをもっと成長させようっていうところの、うん、まあ、チーム構成だと思うんで、ひょっとしたら来年ね、はい、あの野手をまた行く可能性もね、うん、あると思いますけども、まあ、やっぱり今年の反省点は、まあ、山川もうそのピンポイントなる、もうこれはもう仕方ない、見た、ね、言いたらエグいっていうのは、うん、それはもうそれを言わなかったら、はい、嘘、エセ解説者だから、そうしたら、うん、そうですね、うん、うん、まあ、バランスも別にもう不起訴なんだからいいじゃん、はい、そうです、そうです、うん、はい、なんかそんなボールでも落ちてきた、うん、だってもう来年からソフトバンクの選手ですから、そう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 、はい、うん、だからそこをね、コルデルとかね、アギーラ、アギーレ、アギーレ、うん、かな、アギレ、アギラ、アギラ、アギラかも、アギラアギレどっかにいたよな、サッカーの監督いなかったっけね、アギレ、メキシコ、まあ、どうでも私分かんない、あ、いたよね、おーい、この話は初めてだけど、はい、でも西武の話は絶対したと思う、うん、あの私ももうピッチャーの話をめちゃくちゃ聞いたまあ、このね、はい、疑惑は多分一生疑惑のままだけど、はい、そうですね、まあ、取ったからいいけどね、はい、張本人がいないっていうところはちょっとうんって思うところあるけどもまあね、はい、この西武の話ですればね、うん、あのトレードの話も組み込めたし、うん、新しい外国人選手の話も取り込めたんで、はい、まあまあね、あの、まあ、新鮮な情報で、ね、情報だってね、はい、まあ、西武ファンの皆さんには良かったかなと思います、はいはいはい、ということで何が真実か分かりませんけども西武編終わりです、はい、さあ2023年の総括、そして来、はい、来季の課題というところで最後に広島カープというね、はい、西川の人的保障が決まるまで待っとこうって言って待ってたけど、うん、タイムオーバーで、もう出ないですね、もう出ない、まあでも今季ね、はい、まあ、2位ということで、うん、ね、多くの人が5位6位予想だったところをね、そうですね、まあ、ジャンプアップっていうところで、うん、まあ、俺の中では80点と、はい、ね、1位一瞬あったけどな、うん、1日だけね、あ、はい、まあ、総括で言うと、うん、勝負どころの怪我人がやっぱ終盤出たのが痛かったな、うん、秋山もそうだし菊池もそうだし、うん、で前半あの森下もいなかったし、うん、っていうところで、で、まあ、デビッドソン、マクブルームも、まあ、デビッドソンもジャイアンツ戦だけ打ってたけどな、うん、だからなんか全員集合なかなかしなかったな、で坂倉も前半不調だったけど、まあ、終盤ね、あの状態も良くなってっていうところもあったけども、はい、戦力がそんな分厚くないからこの怪我して抜けたのがちょっと痛かったなっていう、しかもその時に阪神がね、近本が帰ってきて戦力ね、誰もかけなかったっていうところでの、うん、最後は一気に逃げたっていうねところもあるけども、まあまあ2位っていうところではね、はい、多くの広島ファンの人は納得してるんちゃうかっていうね、あ、そうですね、うん、うん、見返した感じはありましたよね、まあ、その中で打撃陣でいうとチーム打率2割4分6厘っていうところでセリーグ4位、ホームラン数96本もセリーグ4位、うん、で、ツーベースも197でセリーグ4位、うん、で出塁率3割4厘でセリーグ5位、おー、で OPS660 で、セリーグ5位、うん、で得点圏打率2割5分6厘でセリーグ3位、うん、で、フォアボールの数374で、セリーグ5位、うん、盗塁78はセリーグ2位、うん、しかし成功率が6割9厘で4位、うん、で、ギダ数96はセリーグ4位、しかし成功率8割8分9厘はセリーグ1位、うん、で代打成功率、2割5分7厘でセリーグ1位、うん、でエラー82はワースト2位、うん、っていうところ でダブルプレー115はセリーグ1位、うん、うわ、そうなんだ、ちょっとなんか打撃パッとせんな結局、うん、このトータル数字で見ていくと上位っていうのがあんまりないんですね、全くないね、うん、だから打撃陣がちょっと振るわなかったね結果的にはね、うん、でフォアボールも少ないしね、はい、で盗塁はするけども、あの起投数が128で一番してて成功率6割9厘でセ・リーグ4位だから、うん、ちょっと新井監督もどんどん走れって言ってたみたいだから、うん、まあ、そこら辺は新井監督も1年目っていうところで、うん、いろんなことを試しながらっていうところもあったかもしれないけども、まあ、ここら辺はチームとして来年に向けては成功率を上げていかないと、はい、何でもかんでも走ってたらね、うん、チャンス潰していくからね、でもまあバントはうまいんだなっていうね、うん、小技の効いたね、で代打はまあ松山とかね、堂林とか、うん、そこら辺がしっかり活躍したっていうところで代打成功率は高いけども、だからダブルプレーも多いからバントしたくなるんだろうな、
結局は。でエラーが多いっていうね、うん、ちょっと打撃陣振るわんな、全体的にね、2位になってる感じの成績じゃないですね、うん、で投手チーム防御率 3.20 は、セリーグ4位、なんだ先発防御率 3.24、セリーグ5位、うん、リリーフ防御率 3.14 はセリーグ3位、うん、基本塁打109本はセリーグ4位、うん、で失点508、うん、セリーグ4位、うん、自責点454、セリーグ5位、うん、被打率2割4分2厘はセリーグ4位、クオリティスタート率 51.75% はセリーグ4位、うん、援護率 3.25 は、セリーグ5位、よく2位になれたね。なんかあれですね、ロッテみたいですね。いやロッテよりはいいよ、4位ぐらいだもん。ロッテもっと下だから。そうでしたっけ、うん、まだ3位4位ぐらいにあるから、まあ、中間ぐらいにあるから、うん、まあ、A クラスを残す成績はあるけども、うん、まあ、何かが突拍子にいいっていうのがないね、比較的。投手陣がめっちゃいい、打者陣がめっちゃいいじゃないわけですね、うん、バランスの、ね、でもその中でもギリギリのところで勝ち切ってて、まあ、阪神に9勝15敗と借金6、これだけが痛かったね、うん、DeNA には14勝10敗1分けで貯金4、うん、で巨人には17勝8敗で貯金9で、ヤクルトには13勝11敗1分けで貯金2、中日には12勝12敗1分けで貯金なし、中日の貯金なしが痛かったな、結果的にね。あとは広島に負けすぎたっていうところで、まあ、今年の反省的にはやっぱ阪神に負け越して中日に貯金を作れなかったところが、まあ、ここまで大きく差が開いたのかなっていうところもあるんで、まあ、首位とね 11.5ゲーム差、まあでも終盤も怪我人すぎてもう太刀打ちできなかったな、逆によく2位に踏ん張ったなっていうね、ところもあるけども、まあ、個人の成績で見てみると、はい、やっぱり一番痛かったのは栗林がね、うん、栗林がやっぱりいきなり開幕当初から、まあ、怪我でね、WBC で、まあ、怪我したっていうところもあるんで、まあ、そこの影響もあるかもわからないけども、ね、今年3年目というところで、ね、2021年は1敗、2022年2敗しかしなかったのに、うん、いきなり2023年7敗したからね、はい、今まで2年の負けの倍以上負けたっていうところでは、まあ、正直ね、守護神っていうところもあったし、リリーフっていうところではね、まあ、俺の中の優勝予想の中では大きな誤算だね、うん、まあ、防御率は 2.92 というところで、まあ、昨年の、ね、1.49 から 1.5 落ちたというところもあるし、うん、全体的にはちょっとこの栗林の不調というのは、ね、大きかったかなというね、うん、まあ、その中ね、うん、この矢崎が、ね、はい、防御率 2.81 で、で西武24と、ね、この栗林の代わりを、ね、したというところは、うん、大きかったと思うけども、はい、まあきつかったな、うん、まあ、終盤上がってきたけどね、うん、まあ、全体的にはちょっと物足りなかったなっていうところはあるけども、結果5試合投げてますからね、うん、落とさなかったからね、うん、でその中でやっぱ先発でいうとやっぱ大瀬良だね、うん、辰川さんがね15勝しなかった解説者やめるで、あの15勝に、ね、半分もしなかったけど6勝11敗という、はい、撤回してた、撤回撤回まあ、そうだね、6勝11敗 3.61、 この大瀬良の借金5も痛かったね、うん、やっぱここら辺がやっぱしっかり2桁勝たなきゃいけないっていうところと、まだ32歳だからね、うん、そんなもう老け込むのまだ今全盛期ぐらいだからね、はい、年齢でいうと、うん、で、あの10勝が徳田1人だからね、うん、まあ、徳田が24試合 2.19、ね、11勝7敗っていうところで、まあ、昨年もね故障さえしなかったらしっかり勝てたっていうところもあるんで、うん、まあ、ここら辺は良かったっていうところもあるけども、まあ、あとはね、あの森下が、まあ、ちょっと出役、ね、昨年クリーニング手術っていうところもあるから、うん、最初出遅れたっていうところもあるけども9勝止まり、はい、で栗も防御率 2.53 と防御率的には抑えてるけども8勝8敗と貯金も作れずっていうね、うん、この栗、大瀬良、森下で貯金ないからね、うん、借金だからね、借金2だからね、この3人で。本当だ、そうですね、まあ、これは痛いよね、この3本柱でね、うん、この右のっていうね、で床田がなんとか貯金4作ってるから、うん、あのこの4人で貯金1だからね、はい、それはちょっと痛いよね、うん、先発でこの床田、大瀬良、森下、栗で貯金1はだから逆によく本当2位になってるな、うん、でその後に続く先発もいないし ね、 そうですね、なかなかこのね玉村、遠藤っていうところもなかなかね、うん、出てこなかったっていうところもあるし、
で、まあ、ルーキーのね増田とか川野長谷部っていうところも、うん、思ったよりはまだ1軍の戦力になれなかったっていうところもあるけども、うん、まあ、リリーフでいうと、まあ、矢崎がね良くなったのと、まあ、大道がやっぱりリリーフ転向してしっかりねそこでできれば48試合も投げて、うん、で、島内がね、はい、62試合っていうところで、まあ、リリーフがめっちゃ投げたなっていう印象があるんでね、うん、もうちょっとこの4本柱がね4本柱で最低でも貯金15は欲しいよね、うん、4人でねこれぐらいできないと中には上に行けないかなっていうところでは先発苦しかったかなっていう、ね、貯金で言ったらリリーフのターリー投手が一番作ってますからね、うん、7勝1敗ですから。でまあ打線はやっぱ怪我人だからね、秋はもう最初良かったけどね、途中からコンディション不良っていうところで、まあ、2軍に落ちたっていうところもあるし、琴野もね最初はいなくて、まあ、途中からっていうところでは、うん、まあまあね2割8分6厘と来季に向けて期待値も上がるし、まあ、菊池もね、うん、途中抜けたりもしてたし、まあ、全体的には抜けるの痛かったね。でもまあその中でも新井監督になってから、まあ、田中康介そして、中崎、野村雄介っていうところのベテラン3人衆が、まあ、数字だけ見たらそんな大したことないけども、まあ、要所でホームランを打ったりとか、あとは中崎もリリーフしっかり抑えたり、野村も勝ち星伸ばせなかったけども試合を作ってね、あの得点もほぼ許せなくて防御率もめちゃくちゃ良かったんでね、そこら辺はこの3人が生き返ってきてチームのその怪我人とか抜けるところをしっかり抑えれたっていうところはやっぱり2位になった躍進だと思うんで、この3人の復活っていうところはまあ大きかったと思うね、はい、でも来季に向けてはいなくなるからね西川が ね、 そ、 うですね、そこを誰が埋めるか、まあ田村とかね、まあ、試合数少ないけどね3割6分4厘っていう結果だから、まあ、ここら辺は出てきてほしいっていうところもあるし、まあ、聖金がね2割7分3厘とホームラン11本打ったんで、まあ、来季に向けても最低でもこの成績を維持しながら試合数をもっと増やしたいっていうところもあるし、中村貴寛ね小新井ちゃんと一緒の名前だから下はね、うん、でそことかあとは、まあ、中村健とウグサっていうところがどこまでね成長してくるかっていうね結果を残せるかっていうところがポイントになってくるかな。あとはもう秋山とかあの菊池とかもう結構年齢いってきたからね、菊池も早生まれだから34歳になるから来年35歳の年になるからね、年度でいうとね、秋山も今年が35歳だから来年36歳の年になるし、なかなかもう1年間フルに戦うのが厳しくなってくるところで層を埋めなきゃいけないからね、中村翔成とかはもうバシッと外野に行ってな、そこであの真摯に野球に向き合ってやったら頑張れるかもしれへんしな、そういったところの期待感はポテンシャルあるだけに期待値はあるけどね、うん、外国人も大砲候補っていう、だからそこが取りましたよね、打つかだから外国人にもかなり来季の順位は影響されるな、うん、一歩間違ったら本当最下位あるからね正直、うん、で外国人2人もファーストサードなのかファースト外野なのかっていうところもね、うん、どうなるか分かんない中で、うん、この外国人補強がうまくはまればね、うん、来季もひょっとしたら、まあね、常広とかね、うん、あとはタカとかの新人ルーキー2人がねうまくはまればね、あの全体像みたいやっぱ打たなきゃいけないからね、うん、ピッチャーっていうよりもだから結局その不利の 2.53 で8勝しかできてない、森下の 3.01 で9勝しかできないところが、うん、打てて援護できてないっていうところだから、うん、そういった意味でもやっぱ新外国人の2人の野手がどこまで打つかっていうところがポイントだし、はい、うん、まあ、盗塁もね結構途中から出てくる曽根とかね、うん、あとは上本とか、うん、そういったところが出てくるけどそこをしっかり走って安定感も求められるよね。そうですね、きっちりね野手の核になる選手がね出てくるといいんですけどね、一数も多いし盗塁数も多いんだけどやっぱ成功率が低いっていうところではクライマックスのね発揮が出てバンドして三投してでスクイズして1点取ったっていうところのあの三投は聞いたけども、だからああいうところを年間通して成功率を上げていくとね、あのヒットが打てなくても点が取れる野球ができるんで、そうなってくるとまた得点が増えればねチーム事情変わってくるんで、そこかな、ちょっとは。だからまあ外国人2人がキーだな、どこまで打つかがね、結局は。あとはもうちょっと大瀬良が頑張んなきゃいけないね。あと栗林の復活だね、はい、これはちょっとマストで、あとターリーの代わり誰するんやっていうね、うん、ところはかなり影響されるから、まあ、正直今年とは全く別物のチームになるね来年は確実に、うん、だそころを、まあ、キャンプオープン戦含めてうまくまとめられるかっていうところが勝負なんでね、うん、はい、そういったところでは、まあ、外国人の、ね、活躍は必須になりそうですね。そうだね、うん、うん、まあ、ということでね、はい、まあ、カープは来年上に上がるのか西川がいなくなって下に落ちるのか、うん、ね、
そこら辺はキャンプオープン戦含めて見ていきましょう。はい。